やろうや。おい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 、やります。 FF10 Day 7 7 7、ラッキーアセブン、始まります。シェアツイート、はい、ツイート、自力ツイート、みんなこんにちは、元気？初タボ配信でやらせてもらってます。今日は FF10 をやっていこうと思うんだけど、ファイナルファンタジー10って、あぁ難しいかな。頼むぜ、決まり。切れてるわ。怖い声出さないでよ、お兄ちゃん。よろしくお願いします。それが FF10 の実況プレイに必要なことだと思いますので、私、ね、決まりが弱い。あ、デスついてるからだ、関係ねえや、強えよ。決まりが弱いとか言ったやつ出てこいよ。おい、どこにいんだ決まりが弱え。スフィア版いじっとくか、このまだ人がいない間にね。え、待って、全部、あ、こっちか、びっくりした。こんばんは、元気で最新見に来ました、ありがとう。今のうちにスフィア版いじっとくね。あ、間違えた、あはもうスフィア版いじんのがまだ慣れない。もうデイ7なのに、1週間経ってしまっているのに、スフィア版をいじることもできない。こんな僕はいつまでたっても愚か者であると。難しいよね、スフィア版。適当に進めてるけど、これで合ってるのかどうかすらも分かってません。そのせいで決まりが弱くなってます。僕の、助けてあげてください。僕の決まりのこと、僕のことは忘れても決まりのことは忘れないでください。あ、ルール意味ね。しかもデス取りに行ったせいで、あの、ちょっと難しいよね、スフィア版。4上がんの、えぐ。ちょっと後半になるにつれてインフレしてねえか。あ、間違えた、インフレが始まってないか、スフィア版の上がり幅がえぐい。最強の男になっちまう。俺なんかさ、てっきりアーロンなんか一時的なさ、最初の方はさ一時的に仲間になるタイプのキャラかと思ったけど、割とずっといてくれんのな。こっち来てんな、こっち来てるけど、どっちがいいんだろう。とりあえずここ行っとく。なんか一時的に強いやつが入ってきたみたいな感じかと思ったけど、普通にずっといるのね、アーロン。ありがてえけど、なんかいるじゃん、よく RPG とかで。まあ、俺あんま RPG やらないからあれだけど、知らねえけど、よくいるって言ってもなんかいるイメージ、なんか一時的に強いやつ、それがアーロンだと思ってたら、まさかこんなに見切り。あ、そっか、これルールだった、ルールのケツを追っかけてるだけだった。決まりはルールを見てエッチだなって思うのかな。ロンゾ族はロンゾ族にハーフとかいるのかな、この世界には。まあ、でもな、やっぱり人間界にも獣がいるってことは、ロンゾ族に興奮する人間もいるだろうから、生まれてそうではあるけど、ロンゾと人間のハーフ、アルベドと普通のハーフもいるわけだからな、召喚士のハーフも。みんな強くなってきたな、もう佳境感がすごいです。なんかとりあえずこの山道が結構長いみたいな話を聞いたんで、まあ、この山道をちょっと今日ね0時過ぎぐらいからアニメ見たくてそれまでなっちゃうかもしれないけど、と
とりあえず山道をクリアするまでやりてえなって思ってるんで、まあこれがどれぐらい時間かかるか。俺昨日なぎ平原越えんのに3時間ぐらいかかった男だからまあもしかしたら終われないかもしれない。まあその時は普通にやり続けりゃいいだけなんで、たまには倒していくか。せい、こいつらめっちゃ強いんだけど、どうやったら倒せんだろう。硬いついてても魔法関係ないもんね。ブリザが全然食らわないもんね。ブリザがでも846しか食らない。あ、デス打てよかった、ミスった。こいつにはデス打たなきゃいけないんだった。完全なるミス。グエー、ね、倒せ。よいしょー強い。もうね、敵が強かったらデス打っときゃなんとかなるから。このゲームは基本的には最高です。それがいいんです。ルルドゥドゥドゥルンガンガンガガンガガンガガン。しゃあ進めるぞ、レッツゴー。すっごい急な坂、雪山であの急な坂は怖くない？死ぬぜ滑ったら。しかも隣崖。わすごい、なんかもう道がなくなってきたね。通った人が少ないんだろうなきっと。山越えたらザナルカンドだよ。もうザナルカンド、寒そうみんな上着、究極召喚手に入れちゃうよ。おいっす、おいっす。分かってるよ。やっぱリュックすごい優しい、いい子だね。何も思いつかない、うん、ずっと気にかけてくれてる。まあアルベド族がみんな召喚師をね止めようとしてくれてたから。なんとかなる。今の俺たちは何も知らない。このままじゃユーナを助けられないけど、なんとかなるらしい。ザナルカンドへ行こう。行けば何かわかるって。なるほど、地元だしな。そこから始まるんだ。終わりじゃねえと、ザナルカンドは。へー、今頼れるエースって感じしたよ本当に何も考えてないだけじゃなくて、ザナルカンドエースのエース来た。ザナルカンドエイブスのエース。リュックいい子すぎないか。普通に後半から入ってきた割には、途中三角身の割にはなじ、おー出た、久しぶり。元気してた。もうジェクトの何回殺したら気が済むんだこいつは。先に行ってアーロンに伝え。タイマン一人で戦う気どうやって来たの。徒歩で普通に来たのかな。後ろ追っかけてきたのかな。頑張って、やばいやばいっつって。よかろう、死の安息に沈め。いやそっちのこちらのセリフですけど。出してんじゃねえよ。発光をつけるな。倒すってなんだって感じだよね。シーマーのこと見てると死ってなんだろうって思うわ。この世界での死って何なんだろう。ユーナ殿、お久しゅう。いいね、ユーナ。ブレないね。お、エボ玉あ、違うか、イカゆっくりしようとしてんのか。その前にロンゾの生き残りに伝えたいことがある。あれ、キモリ、ルールルートは弱いぞって。実に、え、実に勇敢な一族。生き残りってそういうこと。私の行く手を阻もうと。マジでみんな一人、また一人。おーい、あ、ぐじゅ肘エルボー。そのロンゾの悲しみ癒してやる。マジ言ってんの。え、あれも一番偉い人も。何を言いたいのです。彼を死なせてやればいい。悲しみはつゆと消える。どういうこと。あ、死んでないの。またここはイカ送りできないみたいな。に囚われた。悲しみ、話してたけど、それのこと。全て滅ぼして癒すために。私はシンモア。シーモアはシンモアになろうとしてんだ。あなたの力によって。へえ、いいじゃん、マブだし。私と旦那さんがシンだったらまあうまいこと調整してくれるでしょ。でもうちお父ちゃんが死んだから。新たな神となれば、お前の父も救われるのだ。こいつは死んでんのに、死んでるの神は神の神ってこと。お前に何がわかるってんだ。当たり前のように出てきてるけど元気すぎるだろ。え、何、哀れなもの。え、何、神は何形態あるんだよこいつ早く早く消えろよ。
何普通に生きてんだよ、倒してんのに。第何形態まであるんだよ、シーモア。うわ、かっけえ。うわ、どんどんでっかくなっていく、シーモアが。こういうのって大体な、体が、あ、もう滅びの槍。体がな、暴れちゃって。え、2回連続でアレイズ何え意味がほら、普通に殺されたんだけど。どういうことアレイズって何レイズの逆ってことあ、お話できる。こんにちは。え、お話したら死なない？まあいいか。え、でも待って、シーモア。あ、すごい。こもってる。俺も同じような。俺も今ここにある、この。最強レイズ？ほら、俺、ほぼ俺も今シーモアと同じ音質で喋れるよ。なあ。どう、シーモア。俺のこの、え、最強レイズなのになんでキマリは死んだの？なんか滅びの歌みたいなの聞いてたから。ちょっと待って、一回起こすか。なんか誰でもいいや、リュックでいいか。一回キマリ起こさないと死ん、まずそうだし、起きてもらおう。なんかさっき最初に滅びの槍、これだ。これ何なんだろう。なんか暗黒食らってる、暗闇、なんだっけ、沈黙、いつも忘れちゃう。これでじゃあアイテムでアルベド回復薬、沈黙、あ、暗闇は回復しねえんだ、アルベド回復薬、ミスった。え、なんか、え、あれ、あ、なるほど、なんかなってんだ、回復が逆になってるわ。え、あれどうしたらいいの。なるほど、そういうことか。じゃあ S なで、なんかステータス以上になってるのか。あ、ゾンビになってる、リュックが。あーあーあーあああ、バイオハザードが始まっちまう。ちょっと待って、直さないと。何、ゾンビ初めて見た。え、直んないんだけど、ゾンビ。ああ、だからゾンビだから回復魔法やると一撃の死になるのか。シーモは周囲体だよ、もう終わるってことじゃないの。現行オリキとのコンビネーションを防げ。こんにちは。キマリはお前を許さない。うん、俺も許してねえけど。怒りが宿った槍で撃ち滅ぼす。です。入ってるしな。え、キマリ語彙力上がった。でもキマリの語彙力が上がったところでなんだよな。え、ちょっと待って、ずっと攻撃ができない。デスペル。なんだそれ。デスってこと？あぶね。何？え、何？わかんねえ。ちょっとティータで、ティータお話できるでしょ、多分ティータ。あれ？ティータお話できないんだ。へぇ。お話できる人いないのかな？ワッカとか絶対できないだろうな。7万だって、すんごいね。アーロンは？ダメだ。ワッカ。あ、ダメだ。じゃあいいや。ティータで普通に攻撃するか。シンプルパワー高いし、ティータ。あ、なんかアーロンで一応、魔法打ってきてるっぽいから。あ、でも物理かな。なんかやっとくか、パワーブレイクとマジックブレイクやっとくか。あー、ダメだ、食らわないんだ。へえ、なんか狙えるところ多くない。ちょっと待って、 T だ、あ、違う、ほらボス現行シーモアとなんかその周りにくっついてるものがあるわ。し、芝の、何？読めなかった。え、かっこよ！二刀流かよ。うわ、ついよ。いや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 、ちょっと待って。強すぎないこいつ。まあ、どうせあれなんだろうな。俺が勝手に、なんだっけ、この、多分、負けイベかと思う試合って大体、負けイベじゃないから、多分普通に戦わなきゃいけないんだろうな。超強くね？ちょっと待ってくれよ。滅びの槍やめない？滅びの槍強すぎだろ。ちょっと待って、なんか、超全体回復みたいな。全回復しても、なんか、もっと、ラストエリクサってもっと強くないの？全回復して、全部直すみたいな。あれ？万能薬持ってなかったっけ俺。あ、万能薬持ってねえや。やば。え、むずくね？ちょっと待って。
これ普通にやったら死ぬもんね。この原稿なんとかの体力がどれぐらいあるんだろう。一回またユーナ呼んできて、え、これ待って、めっちゃむずくない？こいつ強くない？負けイベ？これ負けイベだろ。え？あれゾンビ治んなかったっけ？あれゾンビ治んないの？これ流星したらどうなんの？あ、これ新しいの覚えてる。シーマーとのコンビネーションって、なんていうの？重罪？読めん。あれ来るだろう。おい、お酒飲んじゃった。とうとう。おい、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 おい。周囲体めちゃくちゃ強い。マジか。え、かっこよ。すげえ。早く使えよそれ。なんで忘れてたのかな？シーマー10年間。あ、シーマーじゃねえや。もしかして10年間忘れてた？10年前からやってるよね。子供の頃こいつに勝てなくて一回やめた記憶がある俺のあれじゃん、なんだっけ、 FF8 のなんだっけ、あの強いやつ、 FF8 のダイオウイカ。俺も子供の頃 FF8 のダイオウイカ倒せなくてやめたぜ。それと同じってことでしょ、こいつ。ってことは相当強いってことだ。とりあえずヘイスが全員に打って、これケアルラがな、全員に言ってくれればな。アーロンめっちゃ食らってんの。待って、どうやってアーロンに、これ何日やってもオセアーノンっていうの。お、慈愛。あんなやつ一緒にしないで。シバの攻撃、攻撃がかっこいい。しかもこれ全身じゃね、待って、ティータ死ぬよねこれ多分。ユウナも死ぬ、もしかして。うわー強すぎる。いや、やめて。あ、ダメ。え、これ待って、あ、終わった。え、待って、ずるくない？そんな、いや、意味がわからん。あー、ダメだ、みんな強すぎる。え、勝ち方あんの？またこのシステム、毎回これじゃん俺。もうなんか後半こればっかじゃない？勝ち方あんの系の敵しかいなくない？バケモンじゃん。でもさ、こうやってなんか毎日さ FF10 やってて思うけどさ、あの面白いゲームってめちゃめちゃ面白いな。なんかちゃんと毎日やってるもんね。水泳版進めたよさっき。水泳版進めてきた。最初の配信5分ぐらい水泳版埋めて、ほらレベル全員ゼロだもん。待って、じゃあ装備、装備をちょっとなんかみんな変えとくか。うわ、もう一回買いたいな。ちょっとオーバードライブ全員貯めておくか。それか、なんかすごいの手に入れた気がする。これフレキシブルアーム、あ、待って、ダイナルナックルとかいうのもえぐいな。フレキシブルアーム改造しない？ちょっと本気でいかねえとダメだ、勝てねえ。デスとか言ってる場合じゃねえ。どうせ見破るも効かねえんだろうな。ゾンビ向こうみたいな、あ、ゾンビ向こうでかいかも。装備にゾンビ向こうつけるか。でもこの間いい装備全部あのなんだっけ、誰だったっけ、誰か対策にな、いろいろやっちゃったからな。先駆け、バトルが始まった時にすぐ移動できます、攻撃できますか。いやでもなー、いや微妙だな。リュック別にそんななんか攻撃特化しても意味ねえしな。見破る位置をつけとく。いやでもな、だったら普通に普段つける装備に。あー微妙、装備自体は強くてもな。ピンチにドライブ、これ強いね。ゾンビ向こうは必要だな。これ FF10 の唯一の面白くないところはここだよね。装備の相当ができないこと、それ以外は面白いのに、唯一この装備の相当ができないことが嫌だ。しかも下まで飛ばすのも時間かかるし。これ強いな、輪っか。ゾンビ向こうないわ、ゾンビ向こうなんて。カーズ防御、カーズって何？ジョジョ第2部のボス。
あ、ないわ。じゃあ無理だ。もう今この状況のまま戦うしかない。ちょっと何回か戦ってあれしよう、敵の強さを確認しよう。これってさ、ちょっとこういう道中で戦ったやつとかのさ、体力って減らされてんのかな。終わり終わり。待って、キマリの通常攻撃が弱すぎる終わってるって。キマリ、そんなんでどうやって戦おうとしてんだよ、大ボスと。きっつ。しかも毎回それなりに長いムービー入るでしょ、ここ。リュックとの会話とか。一回セーブさせてほしい、この後。このイベントの後。ユナ、わかっ。だって子供の心を、あの子供ってだって探求心の塊みたいなもんじゃん。諦めない気持ちの塊みたいな。子供が諦めるぐらい強いんでしょ。行けば何かわかるって。相当よ、それ。そこから始まるんだ。まあ俺も。FF8、IFF じゃねえ、ドラクエ8のダイオウイカに諦めたけど。頼れるエースって感じして。飛ばせないよザナルカ。しかも飛ばせるところと飛ばせないところの違いを教えてくれ。後ろから来てるからね、アーロン。しかもシレット頑張って間に合うように急いだんだろうな、走って。ジェクトの息子か。でもキャラがブレてないのがいいわ。ずっとこのなんか、あの俺たちとの距離感はずっと紳士的な距離感を保ち続けてくれてるあんまりキャラが崩壊することなく、よかろう。それがかっこいい。シーモア悪役っぽくていい、紳士的な悪役でいい。自分の 理想のために死んでもなお。ゆゆエボタマ早くイカよくれ。俺たちが時間稼いでる間にイカよくれしてくんね。なんでやめちゃうの、ユーナは。その前にとか言われたときに、やめないで、諦めないで。実に勇敢な一族だった。私の行く。じゃあもうロンゾ族決まりしか残ってないってこと？一人。まずくない？また一人。天涯孤独になっちゃった？ロンゾ族。まあここにここを守ってるロンゾ以外もいるか。めっちゃいいやつだったのにな、ロンゾ族みんな。悪いやつ全然いないけどな、この FF10 出てくる種族たち。アルベドもいいやつらだし、ロンゾもいいやつらだし、シーモアぐらいじゃない、悪いやつ。死の螺旋に囚われた悲しみと苦しみの大地、すげえかっこいいこと言ってる。考えてきたのかなそれ私は真になる。何も考えずに喋ってたとしたらすげえ語彙力だけど。あなたの力によって。悲しみとな、苦しみの螺旋とか、螺旋に囚われた大地みたいな。俺も行ってみたいよ、ゲーム実況中に。言えねえか。私が新たな神となれば。早く。毎回もうこれ見たくないから頑張って倒すしかねえ、気合と根性で。お前に何がわかるってんだ。飛ばせない。今一瞬あれ飛ばせるかなと思ったらポーズするだけだった。この間にさ、喋ったらね、突き落としてくれよかったのに。後ろ向いてる時とか絶対油断してるでしょ。シーマに物理攻撃効かねえが、もう死んでんだから。全ての嘆きを断ち切ってやろう。超かっけえし、自分がどうなってるか分かってんのかな、シーマは。思ったより思ったのと違う外見になったみたいな感じないのかな。いや、キマリの攻撃が上がっても意味ねえんだよな。スピラの悲しみを癒した。こんにちは。滅びの力に。でもあの、なんか、なんたら、この手前の何、剣に攻撃してんのかな。剣に攻撃してると、剣がだって、そんなに、4000だもんね。割とすぐ。え、硬いついてんのかな。ただね、滅びの槍とか多分、これ多分、剣の多分あれだよね。え、じゃあさ、アーロンのさ、アーマーブレイクでこれ壊されたりできない。あ、ダメなんだ。あ、
貫通じゃシンプルに。なるほど、だから決まりの攻撃力が上がるのか、貫通を持ってるキャラで戦えってことか。なるほどね。じゃああとはリュックとかルールリュックとかでじゃあなんとかするか。一回盗んでみるか、なんかいいもん盗めるかもしれん。エリクサー、ええー、めっちゃすごいじゃん。アレイズ誰に、えバカめちゃめちゃムキムキになってくんねえかな、アレイズで。こっちからも盗めんのかな。あーそうだよね、やっぱ武器からは。滅びの槍マジ強えな。ああれすればよかった、ティーダで。弱っそうか、ティーダで。いやでもな、これどうせ死ぬしな、おじさん。ヘイスがしてもな、まあ一応しとくか。ヘイスがして攻撃できたらいいけど、そうだね、アレイズでおじさん死ぬからヘイスが解かれちゃうもんね。あ、ティーダ来た、なるほど、それでかい。じゃあおじさんはとりあえずこれ壊しに、そんな食らわねえな。でユーナでレイズ、あ、レイズ間違えて撃ってくんねえかな、ティーダにお茶目な一面見せてくれて、やっぱさ、クールでかっこいいキャラのポンコツな一面って、あの、燃えるじゃん。ギャップ燃え。それやってくんねえかな。これデスベルがめっちゃ怖いんだけど、多分デスだよね。やばい。あれ？なんか今、ミスじゃなかったよ。おじさん。おじさんミスじゃなかった。怖っ。おじさん絶対死ぬよね。これ。なにデスベル、なんかミスじゃなくなってたよ。早い。いやー、2秒切れない。くそ。お酒を剣に吹いてたんだ。飲んでなかったんだ。アルコール消毒、除菌アタック壊したんじゃない剣。あ、来た来た来た。あ、そのシステム、毎回そのシステム。毎回そのシステムか。そっか。じゃあきつくね。ちょっと待ってよ、ルールーとか出してみるか。どんぐらい食らうか。なんか弱点属性とかないのか。じゃあシンプルにファイガでも。コンビネーションをって言ってたけど、どうしたらいいんだろう。どうしたらコンビネーションを阻止できるんだろう。あれめっちゃ、てかめっちゃボス連続じゃない？なんでそんなボス連続なの、動き。えぐない？どうしよう、わっか。全員とりあえず出しとくか、一旦。あ、間違えた、シーモンに攻撃しちゃった、バカ。お、沈黙した。沈黙するんだ。え、これ全身じゃない？やだよ。やめて。それ全身のやつ。あぶねえ。あ、危ねえ。あ、痛い。あ、普通に。あ、それ大丈夫だよね。だってデスクラウド、あぶねえ、マジで。メガフェに、メガフェにあと2本しかない。メガフェに使わねえと、でも今ここで。あっぶねえ、マジで。いや、ずるすぎだろそれ。そんなんどうしようもなくない？暗闇とかになんのかな。てかさ、一回決まりでさ、データ観察した方がいいな、これ。ライブラ聞くのかな。頼むよ、聞いてくれ。聞きそうだな。でもお、見れた。ゾンビ効果の滅びの槍の次に、原稿織り機がアレイズを使ったり、原稿織り機と共に完全なる破壊何、完全なる破壊って何。あ、全部効かないや。完全なる破壊、何、シーマの行動を見れば。どういうこと、シーマの滅びの槍の後にアレイズをやるってこと。ってことは滅びの槍撃ってきた後に移動しろってこと。よくわかんないな。完全なる破壊が怖え。アレイズだ、死んだ。
完全なる破壊って何？とりあえずサンダが、じゃあもう現行折り機に攻撃しても意味ないってことか。あ、でもそうか、わかった。貫通が効かないキャラは現行なんちゃらに攻撃しろってことか。でそれでまあ体力減らせるぞってことか、本体の。それは分かった、理解した。デスペル、これ怖いんだけど、何これ。え、なんか食らった決まり。デスペルは何が起きるんだろう。ちょっとこっちの原稿なんたらにもライブラしとくか。同じこれ、あ、だ違うわ。シーマーとのコンビネーションに注意。シーマーの滅びの槍でゾンビ状態だと、現行力のアレイズで戦闘不能になってしまう。プロテスでダメージを減らせる。なるほど、全体物理攻撃の芝の攻撃はプロテスで。なるほど、いいこと聞いた。これな、これ死なないぜ、大丈夫。まず全員にプロテスを。アーロンが今回鍵になりそうだな。ねえマジで。あ、終わったか。あ、だからこれ、え、ああ、ダメだみんな。もう強すぎる。なんだこいつ。でも今のは情報収集のターンだったな。仕方ない。でもうこれでライブラしなくていいから。なんとなく分かった、こいつの倒し方を。理解。俺たちならいけるぞみんな。ついてきてくれ。頑張るぞ。負けてられない。やっぱシーマはなんかにね、負けてられないんですよ、こっちは。ザナルカンド行かなきゃいけないんでね。これラストシーマかな、最終なんたらって言ってるもんね。最終なんたらって言ってるぐらいなんだから、まあ最後で会ってほしいんだけど。これ、せめてシーマの前にセーブ欲しかったな。レベル上げてから行く？それか。いやー、でもなー、いけるよなー、多分。行けてほしいんだけどな。ちょっとトンズラしすぎたかな、ここ直近で。待って、武器とかさ、いや武器属性は関係なかったもんな。じゃあシンプルにこれの方が強いか。ミヤブロも一応ついてるし、うん、強い武器持ってるかな。特にないな。シーモは捕獲できないのかな。パワーチェンジ、貫通、貫通持ってなきゃダメってことだよね。貫通先生、先生いらねえから、カゲロウにして、改造でカゲロウになんかもうちょいパワー上げるか。アーロンがかなり肝になりそうな感じはするわ。でもなんとなく分かった、あの貫通ついてないやつはあの剣に攻撃して、貫通持ってるやつはあれに攻撃しろって感じだ。本体に攻撃しろって感じ。なんとなく戦い方は分かった。なんか攻撃めっちゃ上がるやつつけらんねえかな。攻撃プラス5もつかねえか。物理攻撃を受けると回避してから反撃します。あとプロテスも打てって言ってたよね。物理攻撃5はもうさかついてるからか。じゃあ一応パワーアップでつけとく。3、よし。これで絶対勝つわ。負けねえマジで。俺なら勝てるぞ。もう情報収集の時間終わった。山子、ライブラで2ターンとかをやっぱ無駄にしてるわけだから、2、3ターンあなたの情報収集で。負けねえぞシーモア。今このままじゃザナルカンドへ行こう。結構破滅的考えだよね。なんとかなる。未来のことを未来の人に、ま、自分に任せるのって。俺もそうだけど。割と破滅的な考え方だよこれ。
でもそれをリュックはエースとして頼れるエースって感じしたよ。感じ取ってくれるらしいから俺も多分エース。俺もやっぱり働いてなくて限界ギリギリだけど、未来の俺はきっと大丈夫だと、なんとかなると思ってるから、俺はエースです。自分のリュックがそう言ってくれてんだから、こうリュックを信じろ。ジェクトの俺は同じ考えであるだけだから。リュック T だと顔も似てるしな。いいから髪型も同じ金髪で、俺これなのに今みんなに顔を映してないけどティータに影響されて。すかしてんぞ。発光をつこう飛ばせてんのか。どうにかこんな強いのに、なんでボスの前にこんな長いムービー入れたんだろう。もうちょいレベル上がってる体なのかな世間では。その前に俺があんまりレベル上げ、でも結構レベル上げたと思ったけどね、道中結構レベル上げしたから他の人より進んでるんじゃないかなと思っちゃうけど、なんだかんだ途中サボったから実に勇敢な一同だ。どっこいって感じ。私の行く手を阻もうと捨て身で挑みかかり、一人また一人。マニキュアしてんのかな CM は。それおしゃれだね。いつかって偉いバカな。あの髪型はあの結婚式の時後ろにまとまってたから自分でやってんだろうな、この謎の髪型は。何を言いたいのです。角で仕方なく出ちゃうとかでもなさそうだもんな。ポニーテールみたいにできてたもんな、一本に。2,3 回目まではさ、ここでまだそのいろいろシーモアの感想とかさ話すことあるけど、4回目5回目になったらこのムービー中無言になるよ。私は無言のゲーム実況はダメだって言ってたよ、伸びないって。どっかで無言の時間があるだけで、ただただ喋り続けろって、伸ばすには最低限。私が新たな無理だよね、何度も同じこと言われても。お前の父も救われるのだ。相槌打つしかできなくなっちゃうよ。もうすでに3回目で限界迎えかけてんだから。お前に何が分かるってんだ。なあ T だ、後ろ向いてるとき突き落としゃいいのに。哀れなもの、何回ももうタイムリープしてんだから。だがこいつはどっから出てきて何なのこのシーマーと合体して合体してる謎の生き物はどっから出てきた、何なの。全員にプロテスを渡すみたいな、誰が持ってたっけ。ユウナ、とりあえずキマリ、キマリでも弱えな。アーロンでいいんだよな正直。でも一旦アーロンで、アーロンは本体にシンプルに攻撃強っ。1700だって。滅びの槍が普通に強えんだよな。これ話すのって決まり決まり話したところでなんだよな正直。アレイズナ、うわ言うな、それ食らされるの痛えな。言うながそれで死ぬと結構限界、しかもこれの前にね、このセーブポイントの前に体力とかもないしね。でもこれ死ぬもんな、あれゾンビ食らって。ゾンビ復活させられないってのが結構きついな。どんぐらい食らうの1200。まあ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 、やっぱ攻撃力上がってるからそれなりには。あれアレイズって避ける方法ないもんね絶対ね。相手の動きをどうにかしてなんか一旦何もしない。デスベルでこれ全員ミスになれ。ミスミスミスでかい。これ一旦相手が無駄にしてるってことだから。でこれで白魔法で全員にプロテス、プロテガとかないの。くー、プロテスって言ってたよね。じゃあ一旦アーロンにプロテスつけておいて、でまあ君はそんなに攻撃してもらって、あユーナ回復してあげればよかった。うわーそれユーナ絶対死ぬ。プロテスがどれぐらい効くか、これプロテス対応してるよって。うわつえー、でもそんな食らうの、やばいやばいよこれはちょ間違えてユーナに、ねえ間違えてユーナにしろよ。フェニオなんかしてる余裕ないもんな、これメガフェニだな。
え、ちょっと強すぎないかこれ。いや、アーロン回復、自分回復のが良かったかな、さっき。こんなに強かったっけ。いや、もうそれズル無理じゃん、そんなことされたら。一回マスター召喚するか。川口チンボ、あ、川口チンボじゃない、間違えて川口チンボ出しちゃった。うわー、初お披露目だ。川口チートにしようと思ったのに、川口か、川口にしようと思ったけど間違えて川口チンボ出しちゃった。あ、かわいい、きたー、20万円の男。こいつには20万円かかってるからな、それ相応の働きをしてもらわねえと。名前から間違え、心付け、え、何、お金を支払います。おい待って、なんだこいつ、クソ召喚獣の匂いがする。みんな仕方ない、全財産いくか。クソ召喚獣でも分かんない、6万5000ダメージ叩き出してくれたらほぼ一撃倒せるからな。え、川口チンボに、え、どういうこと、ちょっと待って、頼む川口チンボ、俺の全財産を使ってくれ。ザンマトン来た、6万5000円だぞ。もうこの後ないんだからな、ここで踏ん張れよマジで。一撃で6万5000ダメージ出せよ、頼むぞ。なんか強そう、めっちゃ強そう。うおー、かっこいい、いけ6万5000、もう26万27万円だぞこれ、いけ27万円。何、強すぎんだけど、ちょっと待って、何倒した、どういうこと、意味がわからない。27万円の価値あり、どういうこと、マジで意味がわからない。強すぎるんだけど、あいつもう邪魔すんなよ。ちょっと待って、追いつけない、ちょっと待って、追いつけない、追いつけない、金に物言わしちゃった。どういうこと、どういうこと、3人にしか経験値入ってないよ、シーモア戦で。どういうこと、カグチートってそういうことですか、そういうことかもしれない。え、待って待って待って、何、ちょっと何が起こったか教えてよ、みんな、何普通に行こうとしてんの、言うな、置いてくなって、力で真になる、ちょっと待って、たわごとだ、忘れろ、たわごととかじゃない、忘れられない、俺は今ジェクトさんが救われる、あいつが、あいつがどうなってんのか、何か知ってるなら教えてください。ちょっと待って、一番強い声聞いた、ああいうのってだって、教えて、逆に召喚不良、本当にそう、ちょっとストーリーに入っていけないって、親父なんだ、なんだそりゃ、あ、そっか、今まだいたかったのか、シンは俺の親父だ、ちょっと待ってよ、親父がシンになったんだ、うん、そうだよ、シンジェクトだよ、いくつとかそういうのよくわからない、ちょっと待って、置いてけぼり、今そっちの話できない、感じた、シンの中にアホみたいに運良かったかな、薄いとこ引いた、ちょっと親父がスピラを苦しめてるんだ。おー、置いて、ちょっと待って、ごめん、話できないって、そういう、たとえシンがジェクトさんでも、うん、シンがシンである限り、いや、もうジェクトって言ってもシンだからな、悪いことしてんだから殺していいだろ、分かってる、うん、倒そう、倒そう、奴もそれを望んでる、明日パチンコ行く、父親と戦える、7万でも、まあ7万円だもんな、6万、ん、6万円、6万5000円、その話をシンの毒気にやられて夢を見たわけじゃ、6万5000円だよ、だって、じゃあチャップは、あー、そっか、チャップもそうか、ジェクトにやられたってことか、俺何も聞いてないことにしとく、まあ、ジェクトって言っても別にジェクトが、こんがらがってきた、取り込まれてみたいなことじゃないの、そんなわざわざジェクトが、ジェクトの意思で真として戦ってるわけじゃねえだろうしな、ねえ、ちょっと待って、ねえ、ちょっと待って、ちょっとセーブしに行くか、待って、ちょっと待って、俺召喚獣のあいつの能力が分かってないわ、カグチンボ、何こいつは、あ、特殊攻撃大五郎小柄脇差しザンマ刀なんだ、
だから多分お金いっぱい払えば払うだけ完全なる破壊食らってない完全なる破壊見たかったな。多分あいつの体力が少なくなったタイミングで、多分この一番下のザンマトを引いたけど、ボス一撃で倒せるってやばくない？大体そういうのってガードついてない？デスじゃないってことじゃん。もうよくわかんない。何があったの？もっと多分苦戦すると思ってたのに。まあいいか、時短時短よかった。今日あんま長くできねえからよ。時短時短、早めに終わったから進められるわ。完全なる破壊を見ることができた。マジで完全なる破壊。こっちがなシーマに対して完全なる破壊させてたな。マジで分かん、ちょっともう一回呼んでみていい？ちょ理解できないからもう一回川口チームを呼んでみるわ。めっちゃかっこいいけどさ、お金要求されたのもびっくりしたし、一撃でシーマを倒したのもびっくりした。どういうこと？心づけ。でもほらお金なくなっちゃったよ。じゃあ50、ちょっと5円があるように5円にしとくか。これからどれだけ感動してもでも完全なら破壊食らってないしなってなる。5円があるように、じゃあ5円でいかがですか。あ、脇差しだ。下から2個目。え、強っ。5円でこんな強いの？それは6万5000円は強いよ。5円でこんな強いんだぜ。え、俺払いすぎた？もしかして。あ、全体攻撃持ってんの？かっけえ、こいつ。なんだこいつ、小柄。あ、小柄が下から2個目か。脇差しは上から2個目か。あ、もう終わっちゃった。何ターン？え、コスパ良すぎじゃない？5円であんな動いてくれんの？5円、じゃあ末広がりの8円で。無限、インフィニティで。6万で犬出てくるときもある。あ、大五郎いった。え、だって大五郎も結構強いじゃん。大五郎も十分、あ、え、なんでさっきあんなにいっぱい攻撃してくれたんだ。え、超ギャンブルじゃないマジで。さっきマジで上振れた。あ、小柄。脇差しが強いね。多分、え、ザンマ刀ってめっちゃレア？え、こいつめっちゃコスパいいんだけど。普通に強いんだけど、こいつ。5円とかで6万払った意味何？ 6 万払えば多分もうほぼ超費出るみたいな感じなのかな。まさかせめてね6万ダメージとかかと思ったけど、ダメージすら出ずに殺すと思わなかったよ。そんなあいつが。まあやっぱりシーマの手前で手に入ったな、召喚獣だから相当シーマー対策は取ってるんだろうな。なんか腑に落ちねえ。倒したのはいいけど腑に落ちねえ。なんだあれ、ザンマ刀。せめてダメージがね2万点とかだったら。あ、実写だ。あれ誰？え、趣味悪っ、埋まってる。これ誰？召喚士たち？冷凍保存されてる。えっ、ろ、そうはならんやろ。なんかどうなってんのこれ。何がどうなってんの、これ。何がね、これいたよな、あの、祈り子様だよ。え、祈り子様なのこれ。いたよな、あのガンツにこういう敵。召喚されてる、誰かが召喚してる。え、あれじゃないの、この祈り子様たち。ミルギーネみたいな、なんだっけ、誰だっけ、こんなにいっぱい友達。波外れた力ね、一体誰が。ベゲルミーネみたいな。ねえ、なんか知ってるんでしょ。まあ、アーロンは過去にね、シンを倒したことある。他人の知識などは手にするな。何のための旅だ。何も知らないんじゃん。血がかかってるんだよ。何も知らないんじゃん、あいつ、アーロン。アーロンの言う通りだ。アーロンね、実はそれっぽいこと言うだけで、何もしてねえからな。俺の物語なんだから。そうか。触ってる。おい。おっぱい触ってんじゃねえだろうな。表向きの人がいたらね、おっぱいも触り放題だよね、あれ多分な。そういう
観光客、そういう観光客もいるだろうな。おっぱい揉み放題ゾーンみたいな。何？え？過去触れた？え？死んでない？原稿中出てるよ。耐えてるわ。え？ザナルカンドじゃん。久しぶりに見た。元気？こっからザナルカンド編？やっぱりエロいことしようとしたからバチが当たったかもしれん。こうやって見るとザナルカンドめっちゃ都会だな。眠らない街なだけあるわ。え？動かせるんだけど。どういうこと？え、メニュー画面も開けねえ。何？どういうこと？怖。都会すぎて、なんか便利すぎるって。何がどうなってるのか分かんねえな。久しぶりに現代に帰ってくると。こんなな、光なんかなかったもんな。マップもねえ、しかも。これ、ティーダの家なのかな？ティーダの家、すげえ周り何もねえとこに立ってた。田舎かもしれん、もしかしたら。うわ、右ひれえや。あ、でもワンルームだ。家族と住むにはちょっと気まじいな。壁がない。一人で住むんだったらいいけど。ザナルカンドエイブスのエースといえどワンルームなんだな。あれ、出た。おかえり。ただいま。え、この人祈り子なの？ただいま。お前ベベルで会ったよ、覚えてる？なんかベベルどころかずっといるけどな。ああけど、あれが最初じゃないよね。ショタみたいな喋り方してるわ。危険ショタ。前から知ってる。ずっとずっと昔から。敬語使えよ、年上だぞ。知ってるような気がする。ここは変なこと言うな。君の家だろ。なんでこういう危険なショタってタメ語なんだろうな、大体。あ、でも敬語の危険ショタもいるわ。僕のためにやってくれたんですか？んだよ。あれ、おい、わっか。ねえ、起きてってば。あ、俺倒れてる、もしかして。え、すげえ、ザナルカンドエイブスのエースだからいっぱいトロフィーが置いてある。もしかして全部夢だろ。もしかしたら夢。このざけんなっての。夢なんか見てる暇ないんだからさ。スピラーで旅したのも夢だったのかもしれない。君は夢を見てるんじゃない、君が夢なんだ。どういうこと？なんだよそれ。どっか行っちゃった。あ、マップ出てきた。あ、でもメニューは開けない。一応宝箱とか。洗濯機かな、あれちっちゃくない？まあ一人暮らしだったらあれぐらいで十分か。まあ、ティーダあんま着替えてなさそうだし。うわ、いるわあいつ。一番移動にいる。こんにちは。何？綺麗だね。昔、大きな戦争があった。昔ってのがどこなのか分かんないな。ああ、機械の。だってこれの後ってことでしょ？ザナルカンドとベベル。1000年前のザナルカンドってことは。初めから勝負はついてた。ベベルの軍隊。このティーダたちの未来で戦争があったってことでしょ？ザナルカンドの召喚士たちはバタバタやられちゃったよ。ザナルカンドは滅びるしかなかったんだ。へえ。だから。姿だけでも残そうとしたんだよ。何したんだよ。ザナルカンド負けてんだ、こんなに。残った召喚士と、それに町の人たちもみんな祈り子になったんだ。ああ、召喚するためにさ。そういうことか。召喚って神？違うよ。ここだよ。こんにちは、私はフランス人です。ザナルカンド。日本語は話せませんが、日本が大好きです。いい鑑賞といい一日をお祈りします。おう、ボンジュール。町を召喚したんだ。一つ一つの建物とか、町に住む人とかね。合ってる。人って、それも夢かよ。シルブプレ？のみ、オンリー。Yeah、Thank you。君は。祈り事。それはください。そうなの。君のお父さんもお母さんもわかんない。Sorry、わかんない。夢。ジャパニーズわかんない。祈り子たちの夢が消えた。フランス語わかんない。
でもフランス大好きです。え、めっちゃ重要なとこ聞き逃したちょっと待ってよ、もう一回言って、なんて言ってた今、フランス語の頭の中のフランス語を出すのに、あ、メルシー、メルシー、ウォッチング、メルシー、アイムストリーミングウォッチング、メルシーもうなんかぐちゃぐちゃになってるわ、俺がフランス語思い出してる間にくそー、やられた。夢でも何でもいいよ、俺を。なんか、なんて言ってた？ずっと夢を見てて。この後感動できんレベルのところ。やばすぎるだろ。ねえ、君と君のお父さんなら、今見よう。もう一回。君とお父さんは真に触れた。これを見よう。このムービーが終わったらもう一周させてくれ。中心にいる真にね。わけわかんねえ。俺の配信を見返して。え、なんかあれじゃないの今。君たちはもうただの夢じゃない。ザナルカンドを目を開けて、全員を生贄にしたみたいなことじゃないの。君は夢を終わらせる夢になれるかもしれない。難しいよね、ムービー中のコメントって反応していいか分かんないじゃん。でもやっぱりせっかく来てくれたらさ、反応したいじゃん。そしたら持ってかれるよね、そっちに。大丈夫よかった、もうすんごく心配したんだから。生贄にして何を召喚したのかってとこ。ああ、どう聞いてなかったかも。シン、なんでもないよ、気失って夢見てた。みんなに呼ばれて目が覚めたよ。聞いてなかったかもしれない。見よう今。よく寝たし気力回復、んじゃ行くっす。ちょっと待って、見える、見るわこうかな、よし、これでどのあたり、ちょ、俺の声がうるせえから、あの、読むわ、俺が。君は夢を見てるんじゃない？君が夢なんだ。プレイヤーは、待って、またコメントくれてる。プレイヤーはこのゲームを初めてプレイしますか？とてもいいゲームです。とても気に入っています。ゲーム内で最も強いモンスターを倒して 100% クリアしました。すご。初めてプレイします。初プレイ。初めてって英語、フランス語でなんて言うんだろうな。すごいな。フランス人も好きなの？日本のゲーム。めちゃめちゃすごくない？昔、大きな戦争があった。あ、機械の？うん、ザナルカンドとベベラが戦ったんだ。初めから勝負はついてた。ベベラの軍隊はみんな機械で。え、ザナルカンドの部隊は機械じゃないんだ。ザナルカンドの召喚士たちはバタバタやられちゃったよ。ザナルカンドは滅びるしかなかったんだ。だから姿だけでも残そうとしたんだよ。何したんだよ。生き残った召喚士と、それに町の人もみんな祈り子になったんだ、召喚するためにさ。お、召喚って神、あ、なに神を、あ、違うよ、ここだよ。え、なにここって。眠らない町、ザナルカンド。え、ザナルカンドを召喚した。祈り子たちの夢を束ねて町の思い出を召喚したんだ。一つ一つの建物だとか町に住んでた人とかね。え、どういうこと。人ってそれも夢かよ。俺も、え、ザナルカンド自体が召喚されたものってこと。え、君は祈り子たちの夢、君のお父さんもお母さんもみんなみんな夢。え、
祈る子たちの夢が消えたら。え、じゃあ千年前のザナルカンドっていうのはそのティーナたちのザナルカンドとはまた別ってこと？もうティーナの千年前の戦争っていうのはもうティーダがそれの後に戦争の後にティーダたちのザナルカンドが召喚されたってこと？やめろよ、夢でも何でもいいよ、俺を消すな。ずっと夢を見てて、なんだか疲れちゃった。へえ。ねえ、君と君のお父さんなら僕たちを眠らせてくれるかな。君とお父さんは真に触れた。スピラの巡る真の螺旋、その中心にいる真にね。へえ、なるほどね。じゃあザナルカンドっていうものも、君はもうただの夢、君たちはもうただの夢じゃない。なるほど、理解しました。じゃあザナル、もうティーダは召喚獣みたいなもんなんだ、ほぼ。ちょっと待ってな、ライン返すわ。私出発します。皆さんにとてもいい一日になることを祈っています。日本万歳。センキュー。フランス万歳。メルシー。フランス万歳。さあやっていこう。じゃあティーダも召喚獣だったんだ。レッツゴー。キモいな。だこの人たちが頑張ってティーダを出して召喚してくれたってことなんだ。あ、じゃあ何、その俺たちティーダがいたザナルカンドっていうのは存在しないものってこと？存在しなかったんだ、本当は。召喚したものだったんだ。はい。うわー、なんかすごいの出てきた。すんごくない？何こいつ、こんなやつと戦えんの？デス聞くかな。でもデス聞いたらよくないな。リュックで盗むか一旦。なるほどね。ベヒーモス、やば、こんなの普通に出てきていいのか。なんかエグいのくれ。エーテル、どこに持ってるの。しゃくり上げに注意って書いてあったよ。注意だよ。あ、しゃくり上げられた。あれ、うわー、アーロンがしゃくり上げられた。ちょっと待って、アーロンがしゃくり上げられるのはまずいな。ちょっと通常攻撃してみるか。あ、デス効かねえや、やべ。デス効かないとなるとちょっと話が変わってくるな。でも多分物理攻撃っぽいから強っ。待て、流剣してみよう。何もくれない、こんな強そうなのに。あ、まずい、壊滅させられる。完全に壊滅させられる、マジ。どうしよう、これ吹き飛ぶのかな。ユーナに経験値入んないな、これ流星したら吹き飛ぶのかな。これやってみよう、こんなにでかいけど。あ、吹き飛んだ。倒したことなんだこれ。ごめん、ユーナがうずくまってる間におじさんが吹き飛ばしてくれたよ。ちょっとバケモン、こんなバケモンが道中で出てくるようになっちゃうの、今後の FF10 って。話が違うよ、やばいね。うわ、なんかもうおかしいもん、敵が。
ずっとレベル足りてないのかな。敵がずっとおかしい。なんだこいつ。バケモンだろシンプルに。どうする、どうしようかね。ファイガとか食らいそうだけど、食らってそう。一回じゃあライブラしとくか。ライブラで一旦使うのもったいねえよな。なんか奪えねえかな龍拳で。ついよ挑発を脅す暗闇スロー、もうほとんどガードだもんね。あ待って、でもこいつデス食らうわ。バカめ、デス対策をしてないとは。甘えている、甘えた成長してきたんだな。ここで手出しするほど全体攻撃自身のタイミングが早まり、 HP が減ると落中ダンスで全員に暗闇沈黙、まれに混乱スローなどのステータス以上も動かず特にも注意、炎属性が弱点。おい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 、デスを使わせちまってみてだな。普通に強え、アーロン。あ、毒になっちゃった。じゃあまずはシンプルにデス、デスオジに来てもらおう。デスオジ頑張れ。プシュ、うわーミスった。じゃあ君の通常攻撃とデス。うわー、え、デス対策してないくせにシンプルにデスの対応がすごい、デス耐性が強い。これマジですね。もうデス連打して倒すしかね、こんなやつは。でもこれデスで倒せんだったらなんか経験値うまそうだけどな。頑張れデスオジ、刺せ。刺さった、あ刺さってる。ありがてえ。経験値いくつくるんだろう。もうこいつがさ出てくるまで一生やったらよくない。6000もくられるぜ。おいレベル上げ案件だろこいつ。しかも近くにセーブポイントもある。おい今からレベル上げすっかみんな。朝までレベル上げじゃないかこれ、もしかしてデスで決まりの。ちょ決まりのレベルをさ追いつかせようよ。このままじゃもう決まりがマジで何の意味もなくなっちゃうから。デスが効く大ボスがいるの超でかいぞ。さっきのベヒーモスが食らってくれればな。デスよかったんだけど。だから多分ここでずっとあの今のマンドラホラが出るまで、まあ普通になんかあれ、こいつらって普通にデス食らないんじゃなかったっけ。そうだよね、ダリダーリンダーリン、ルルルルンルルルルルル。こいつは何食らうんだろう。炎だって。じゃあ T ファイガで。ちょっとレベル上げていかないけ。あ忘れてたもう。これむずい。さっきのフランス人教えてくれよ俺に。これのやり方、これの効率的な。 100% クリアしたんでしょフランス人、教えてよ。強っ、気合気合。みんな出してある程度。え1万、こんなんの体力えぐくない、すぐ死ぬと思ってた。ちょっと待って、ルールがやばいな。だとしたらこんなに、まずは忘れないことですね。確かに慈愛、確かに確かに普通に忘れなきゃな。それなりにダメージは入るはずだもんな。ファイガよいしょ、決まり。リュックも出しとくか。なんか炎属性の技投げられたのあったっけ。あ、この味方全員にプロテスみたいなのってあったっけ。ないかないか、味方全員に炎の魔石。
魔石全然手に入ってねえんだよな。うん、一応全員先頭に出しておいてレベル上げをするっていう。あぶねえ、ルール2600、これいかないかな、一撃でギリギリいかない気がするな。両手構えたらこれカウンターなのかな。惜しい、あカウンターだね。ブンドルで倒してくれ。いや倒せないか、あぶねえ。あそっか、あいつ今腕上げてるからか。みんな死にかけだ、あぶねえ。ほい、雑魚敵がさ出していい火力ではないよな。うん、気合、気合って何なんだろう。さっきからめちゃめちゃ気合い溜めてるけど、輪っかでブラインアタック。あれ、ブラインアタックって沈黙か、間違えた。強っ。あれブラインって暗闇かと思った。まあいいや。つえー、苦しい。おお、いいね、全員に経験値が入る。だこれをあの変なでかいあいつやりたいな。ブラインは暗闇、え今は沈黙になってなかった、あ違うわ、沈黙はあれだ、多分あのワッカの攻撃でシンプルに沈黙になったんだ今。ワッカのボールが確か沈黙効果があるから。来たこいつ、とりあえず全員それなりに活動してほしいので一回ずつ殴りたいから、まあシンプルに殴っとくか。うっ、あ水属性回復されちゃうんだ。でルールーは後にあれするので、ユーナがなんか白魔法で戻っとくか。バッファイステータス異常をなんか食らわないみたいな、ないのかな。ステータス異常ガードみたいなの欲しいな、ないんだ。まあいいや、じゃあリフレクでも、あでもこいつに打ったところで意味ねえか。ちょっとやることがない。ユーナが、まあいいや、ユーナも殴っとけ。で、あとはリュックとアーロンと決まり出せば OK と。出番か。みんな一回ずつ殴って。君はブンドルしとこう。万能薬、いいね、万能薬欲しかった。で、決まりがデスで終わらせてくれれば、それでいいんだけど。いや、ナイス!うまい。あれ?ルールって攻撃しなくない?まあいいか、ルールは強いから。あ、ほうだよね。ルール攻撃しそこでた。うわぁ、これめっちゃ美味しくない?これみんな6000入るんだよ。めっちゃ美味しくないこれ。おい、ずっとここでレベル上げしちゃうぞ、これ。え、こいつは普通に強いから嫌だ。こいつは時間、悪い。効率が。タイパが悪い、タイパが。さっきのマンドラゴラが一番いい。なんだこいつ、スライムどうやったみたいなやつ出てきた。一応じゃあ戦ってみるか、こいつ初めてだから初見さんなんで。え、初見さんはやっぱりちゃんと戦ってやんねえとな、正面から。すげえ強そう、おどろおどろしすぎるだろ。ダメージあんま、え強っ、なんだこいつ、ちょっと待って、ライブラライブラ、 T だのドライブだよ、ティーダのドライブ食らわないってやばくない。2分の1なんだ全属性が。え、物理攻撃が、え、ホワイトウィンド持ってるよ。戦闘不能は効かないのこいつ。
物理攻撃はあまり効かず、すべての、属性攻撃のダメージを半減してしまう。グラビオでバイオ、フレア、アスピル、ドレインなど4属性以外の魔法を使う。え、こいつどうやって倒せっていうの。じゃあダークプリンで、いろいろガードもついてるでしょ。挑発、睡眠、戦闘不能、石化、毒。え、こいつじゃあどうやって倒すの、ダークプリン。意味わからん。倒し方がわからん。なんかこいつに回復技打ったら死ぬとかかな。そういうのない。やってみるか、せっかくだったら。ダークだし、なんか苦しみそうじゃない。弱点属性はない。物理攻撃があまり効かない。レイズでも打ってみたら死んでくんねえか。あ、ダメだ、そういうのないんだ。アスピル、あ、 MP 吸われた。おい、決まりの MP 吸うなよ。え、こいつシーモアより強くない。あ、じゃあやっぱりお金かけて倒すしかないかもしれない。え、だって全属性半減で、あれ毒属性無効だったよね確か。やばくないこいつ、今までで一番。え、じゃあ頼むしかねえか、川口珍坊に。川口珍坊にお願いするしかないでしょもうこいつは。すいません、シーマーさんより強そうなやつ出てきちゃったんで、お願いしていいっすか。決めてください、決めてください。こいつお金どんだけお金がめついんだよこいつ。100円とかどう。5円であんな頑張ってくれたんだから、100円もあれば。ザンマ刀出せ。うわ、脇差しかよ。ザンマ刀出してよ。ええー、そっか、物理効かないって言ってたもんね。アスピル MP ないよ、脇差し。ザンマ刀出してよ。ザンマ刀あれじゃないと勝てない、手応えないでしょどう見ても。グラビテってダメージ技なの。1円、1円さすがに怒られるかな。やってみよう。1円でどうすか、犬以外で。あ、でも1円でも脇差し出してくれんだ。え、じゃあもうあんまり値段関係ないこいつ、割合ダメージなんだ。え、もしかしてこれあんまり関係ない。料金1000円。じゃあゾロ目とか好きですか、どう。1111円、嬉しいでしょゾロ目。あ、来た。え、1111円でも出してくれんの。首吹っ飛んだ、強っ。1111円でも出してくれんだったら俺の6万円返してくんない。ねえ、やっぱ好きなんだゾロ目で。ゾロ目嫌いな人間いないよな。あ、そうだ、グラビで割合ダメージって。あ、来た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 、こいついいのよ。しかもあんま攻撃してこないってのが何よりいい。あ、デス持ってるこれ、やばい、危ない。そうだ、ルール普通の攻撃もダメなんだ。みんな一旦ずつ動いて、こいつが前に来たら。あ、毒った。みんな一旦ずつ動いてもらって回復させちゃって、あとアーロンとワッカね。さて片付ける、かっこつけてるわ。一撃でやってよ、そんだけかっこいいセリフ吐くんだったら。いや、こいつマジうまいな。なんか全然スピードも全然遅いから全然攻撃してこないし、こいつうまい。頑張れデスオジ。キャッ、いや、ミスった、クソデスオジ。まあ、ここからデス連打できるんでね、大丈夫と。いや、ありがたい。こいつマジうまい。経験値面白くないか、もしかしてこの配信。やば、ぐいぐいレベル上げられるぞこれ。こんなん一生やってられるぞ俺。もうちょい進めるか、さすがに。この先どうなるかだよな。もうザナルカンド行っちゃうもんね。でも衝撃の事実だったな、ザナルカンド。一生レベル上げちゃうな、でもこんなことしてたら。
なんか目標作んねえとな。重たまにセーブクソ重いの何 SSD に乾燥したのに俺もあまた出てきてくれた、ありがてえ。これシンプルにキマリが一撃で攻撃して決めてくれればキマリの経験値だけめっちゃ上がるっていうのもできるけど、それでキマリ超強くするのもありだな。いやうまっ。これキマリの経験値クソ上げない？みんなバカにされたから1回で6000入るんだ、あいつ出てくるだけで。あいつだけ出てきてくんねえかな、ずっとキマリだけ圧倒的に先行けるよな、これずっとやってれば。うわだるー、こいつらは。うわしかも先生取られてる。ティーダにこんな悲しい背景あったの知らなかった。ティーダの背景が悲しいかどうかはでも難しいところだな。悲しいのかな、まあ悲しいか。強っ、ハロそんな強かったっけ。うん、さて、ティーダがだからいなかったみたいなことでしょ、存在してない、圧倒的に先行ってやっと追い抜かせる程度の強さいやもう全員もうここで死ぬほどレベル上げて、決まりの全員分のスフィア版を何時間かかるんだろう。わあこういうの一番めんどくさい、こういうの一番めんどくさい。もう出るんだこういうの、もしかして俺駆逐させちゃった、あいつら、あの変なでっかい草倒しすぎた、デスさせすぎたかもしれない、根絶させちゃったかもしれない、もうもしかしたら絶滅危惧種に指定されてる可能性がある。いやーマジで絶滅危惧種に指定されちゃったかも、やりすぎた。悪いことしたかも。いやーしかも一番強い、こいつマジ強いな、バケモン。デスも効かないし、もうデスも効かないやつは全員強いと勝手に思ってるからな俺。まあいいか、進めるか。どっちだと思うこれ、左と。なんだこいつ、親玉みたいなやつ出てきた、目ん玉の。でかいのかなこれ、でかいな。捕獲はしない、捕獲はまあまだそんな余裕はない、正直こんだけでかいやつら。暗闇貫通武器が有効じゃ、 ティーダどうしようもねえな。よいしょ、強っ、チャージ、チャージしてる、まずい。何その、普通に撃ってきて普通に強いのやめない、臭い息ホワイトウィンドウしよっか、じゃあ、うん、ファイトウィンドウ、強いな、フレームボール。あ、なんか沈黙さ、あ、全体攻撃なんだ、あんま強くねえ。よいしょ、避けられることあんの、輪っか、空中攻撃ね、空中にいるやつに。輪っか弱えな、避けられると思わなかった正直。あ、デスで倒してくれた、ありがて。え、ワッカってそんな弱いっけ、なんでワッカしかあいつに攻撃食らせられるやついねえだろ、何普通に避けられてんだよ。調合普通にでもあれしてほしいな、アルベド回復薬使ってほしい、ちょっといいアルベド回復薬じゃん本当にな、あれがね、あのホワイトウィンドがね、何の意味もないよな。着付け薬、なんだ着付け薬。うわなんかピョった、あぶねえ。獲得の才能、なんだ、ブンドル、盗む回数か、盗む回数が一定回数一定数を超えたみたいな感じかな。
うわー、ダリー先生攻撃。こいつらでもそんな強くないからまあいいか。あ、ピヨンのはまずいな。混乱って治らないもんね。アルベド回復薬2個とかにしたらどうなるんだろう。どうだアルベド回復薬。着付け薬何かに使えるようです。なんだそれ。アルベド回復薬にアルベド回復薬どうなる。超ウルトラポーション全回復かな。シンプルに。よかった。え、混乱って攻撃食らったら治るんじゃないの。あ、魔法じゃ治んないんだっけ。物理攻撃じゃないと治んないみたいな。バカ強えよ君。なんです。あ、これ死ぬかも。決まり。あぶね。うわ、決まり死ぬ。やめてやめて。自傷はしないで。待って、強すぎる。ちょっと待って、もうぐちゃぐちゃ。こいつ一体でうちのパーティーが。ワッカは何してんのあいつ。暴れすぎだろ。しかし言うなに。さすがにエスナ。ワッカがすげえアホになっちゃった。でワッカ一旦起こしてあげて。フェニオで。よし、それでまあ誰でもいいか。あいつ届かないもんな。だって届くんかい。あんなに輪っか外したのに。で輪っかでとんしまいと。いやまずいね。敵がマジで強くなってる。まあ、経験値もめっちゃくれるけど、めちゃめちゃくれるけどやばい。なんだこう綺麗。あ、進んじゃった。いや、俺たちの出番だな。あ、なに、水中？水中で何が起きても3人で。なんでリュックもいけんの。危なくなった。すぐ引き返して。なんでリュックもいけんの。おかしくない。無理しないでね。リュック別に一般人だろ。水中慣れしてんのリュックも。でもアルベド族リュック、なんかアルベド族水中泳いでたもんな。じゃあちょっとこっちじゃなかった。こっちは進むべき道だったってことか。ね、こいつマジ強いから出てこないでほしい。こいつは普通に逃げる。強すぎ。倒す方法がないあいつは。あとダークプリンね。ダークプリンも倒す方法がないから出てこない。え、いけないんだ。あいつ全然出てこない。本当に俺駆逐させちゃったかもしれない。この一体からマンドラゴラいけないってことがあるんだ。こんばんは。一晩でめっちゃ進んでますね。え、進んでる。全然進んでなくない？わかんないけど、どうなんだろう。シーマをなんか間違えて一撃で倒しちゃったんだよね。そのせいで。サクサク。なんか、変な召喚獣が一撃で殺してくれちゃって。用心棒がなんか、間違えて出した用心棒が。シーマを一撃で倒しちゃったから。すげえサクサク進んじゃってる。あいつらも泳いでこいよ。何、みんな金槌なの。他の人たちはもしかしたら。用心棒ゲットしたんですね。すごい。え、用心棒のゲットってむずいの。うわ、なんか強そうに出てきた。うわ、めっちゃ強そう。あいつもう俺デス頼みだから。今デスがない敵と戦いたくない。デスがない状態でエルニーニョ。なんだそれ。ブラジル人みたいな名前してんな。普通に戦った方がいいかなこれ。だって弱いよね。一回ぶんどるか。なんかくれそう。エルニーニョ水の魔石いいね。とりあえずザコからだ。え、なんで。あ、俺水属性だ。銃が、銃というか武器がダメだ。
用心棒に全財産渡したら C も一撃倒してくれた。すげえ、なんか肩透かし食らっちゃった。水の魔石めっちゃくれる。 L2 には技の名前、あ、そうなの。すいません、ちょっと待って、まずい。ティーダが水属性の剣を持ってるせいで相手が攻撃するたび回復しちゃう。来いよみんな、もういつまでチャップの片身使わなきゃいけないんだ俺は。チャップの片身から抜けられない。ずっとチャップの片身使ってる。そろそろチャップの片身以外使わないと。逆にあのなんかさ、ずっとさ呼び名をさ、なんか変なあだ名で呼んでてさ、普通の名前で呼ぶタイミング逃して本名で呼ぶの気まずいみたいな感じになっちゃうよな、これ。ずっとチャップの、あいつずっとチャップ気に入ってくれてんだろうなってわっかに思われてるだろうからさ、チャップの武器ずっと使っててくれてありがてえよみたいな。貫通つけとこうかな。貫通持ってたら強いよね。でこれそう思われてるかもしれないって思っちゃうせいで、ずっとチャップの武器から変えられない。辛い、それが。申し訳なさも勝つ。別に相手に、相手は何も思ってないと思うけど、ワッカは。俺やっぱりそういうなんか考えちゃうから、そういうの。毒に注意。え、4体、あ、すっげえ弱いでも。なんだこいつら。避けられた。こいつらから倒していくか。え、弱っ、なんでこんな弱いの、なんでこんな弱いくせに出てきてんのこいつら。舐めてんのか、もしかして俺たちを。俺たちは少なからずここまで来た召喚士一同だぞ、一行だぞ。ちょっと舐められてるねこれ、さすがに。今さら400のやつとか出てこられても。せい、避けて、ギャー。でもなんかあんまり戦える、リュック難しいな、リュック苦手だわ使い方。リュックどうやって戦ったらいいんだろう。なんか絶妙に弱いリュック。なんか強かった時期めっちゃ強かったけど、今絶妙に弱い。むずくね、リュック使うの。おー、いけない。え、宝箱2個ある。おい、ジャンプしろよ。いけるだろそれぐらい。主人公だぞ、ファイナルファンタジー、ファイナルファンタジーシリーズの。それぐらい言ってくれよ。お、出た、俺を舐めてる雑魚たち。何のために、400とか本当に。うわ、しかも殺しきれない。殺しきれないのすげえ悔しい。来た。ちょっとスロットの練習していいか。雷な。うんうんうん。もうじゃあ水でいく。あ、水回復しちゃダメだ、一番ダメなやつ でめっちゃむずくないこれ。スロットもうこの普通に練習させてほしい。このタイミングでしか練習できないから、普通の練習時間を設けさせてほしい。スロットのなんかどっかでスロットコーナーみたいないの、ゴスロ。あ、避けられてる。弱い。リュック何してんの。ゴスロコーナーがあればさ、俺も目押しの練習できるんだけど、しゃあないし現実のスロットいくか。まあそうすればいいか。現実のスロットだったら目押しできるんだけど、ワッカのスロットマジ一生見押しできない。3回目くらいからミスらないよ。嘘、1個目がなんかどこで止まんのかが全然わかんない。どこで押したらどこで止まんのかが本当にわかんない。メガポーション、まあハイポーションだな。もう結局死ぬほどさ、大赤屋からハイポーション買ったけど使い切れてないな。申し訳ねえな大赤屋に。
初期のリュックは盗む要因。ああそうなんだ。初期って言ってももう後半じゃないの。うわなんかえぐいの。何あれ。ゲロ吐く。びっくりすぎて今ゲロ吐きそうだった。あぶねえ。ガガゼと第一の試練、輪っかのボールで中心部の何それむずっ。おいタイミングだろ多分。全部ここだろ。いやめっちゃ溜めやがる輪っか。お前思ったより思ったより溜めるんだ輪っか。へえそっか。これぐらい。うまい天才。これな結局ゲームセンスってな。こうやってなんか宝箱出てるし。お前無視するとこだった。出ちゃうんだよね要所要所でゲームセンスが。俺のいらな挑戦の神完璧だったね。輪っかのこの振りかぶる猛将も加味した。えでだから、うわなんか強そうなやつ2人も出てきた。こいつらきつくない。エルニーニョ、エルニーニョ1番だぜ。こいつ一撃倒してくんねえかな。エナジーレイン。あいだあいだ。絶妙。多分 0.1 秒ぐらいラグがあるんだよね。キャプチャーボードとキャプチャーボード返してるおかげで。そのせいでさ絶妙にむずいの。おめっちゃダメージくるマスター強っ。エルニーニョブンドル。まだでも5000もあんのか。捕食された。いや強っ。え待ってめっちゃ強いんだけど。何こいつ。待って待って、桁違いに強い。ちょっと待ってくれ。それはまずいな。普通にアルベド回復薬を使うしかない。アルベド回復薬もちょっとインフレに飲まれて弱くなってきた気がする。1000じゃ足りないよアルベド回復薬。連打しなきゃいけなくなっちまう。そうだね、1000じゃ足りなくなってきた。もう回復量がよいしょ。1対1になったらそこまで脅威ではない。これ沈黙よりさあれのが強いな。なんか体感だけど、これあんまりこの雷属性の攻撃とかが手に入ってないんだよな。もっといろいろ手に入ってたらいいんだけど全然手に入ってない。魔石シリーズがだから結局手榴弾ぐらいしか投げられるものがないんだけど、無尽蔵に投げられるのが手榴弾ぐらいしかないからリュックがあんまり強いと思えない。なんか一時期めっちゃリュック強いなって思い込んでたんだけど。ブラインバスター、あーせい。またティーダがレベル上がっちゃう。あいつ焼いて食ったらうまいのかな。刺身にして食ったらうまいかな。硬そうじゃない。でもやっぱ筋肉がたくさんついてる魚って硬いって言うもんね。先制攻撃のチャンス。え、この俺たちを骨しかなさそう。確かに俺たちを舐め腐ってるやつが。でもこの俺たちを舐め腐ってるやつです。あ、めっちゃ舐め腐ってるやついる。200だって。え、なんで呪縛。ちょっと待って、意味がわからん。え、しかも弱え。なんだこいつら、マジで舐めてる。なんでこんな舐めてるやつらがこんな海域にいるの。こいつらこの海域で生きていけてるの心配だよ俺は。こいつらがこの海域で捕食者だろ。非捕食者だろこいつら。捕食される側の人間、まああいつらがたくさん生まれてるからきっとここの食物連鎖も成り立ってるんだろうな。あいつらがいないと多分餌がないんだろうな。あいつら多分量を産んで大人になるタイプの魚なんだろうな。でそのたくさんの雑魚たち、もう本当に読んで字のごとく雑魚たちをきっとさっきのでかい魚とかが捕食してこう食物連鎖が成り立ってるんだろうな、ここの海域は。じゃなかったらあいつらの存在意義がなさすぎる。俺たちに殺されてるだけで、こうやってそういうところに人間が入ることで食物連鎖の形が壊れていってきっとここのなんていうの
崩壊するんだろうな。ここの生態系が、ここの生態系が、俺たちがここに入ってきてこの雑魚たちを蹴散らしてるから生態系が壊れていって、あの大きい魚とかもどんどん生きていけなくなるんだろうな。気にせんでええ。確かに。でもやっぱそういうのを気にしていける人間じゃないとさ、やっぱり今後の未来のためにどんどんやっぱ絶滅危惧種っていうのは増えていってるから良くないよ。俺たちが気にしないことはいくらでもできるけど、やっぱそれじゃ未来のためにならない。ザナルカンドのために、未来のザナルカンドのために、俺たちはもう銭投げとかマジで意味ないな。あいつが、用心棒がいる状況では銭投げの上位互換みたいなもんじゃん。あいつティーダがクソ強いんだけど、でも今そっか、弱点武器持ってるからか、雷の。え、あれだけ？俺たちはあれ、あの変なよくわかんないミニゲームをやらされるためだけに行ったの。うわ、こいつらやだ、逃げよう。強い。でも盗むだけ盗んでおこう。なんでリュックも泳げるんだろう。あ、でもオーバードライブ、いや、使ったもんな。強いからいいや。逃げよう。ピューン。あのでっかい魚とかも、あの巨体をさ維持するためにはさ、たくさんの餌が必要だと思うのね、俺は。だからその餌をやっぱりこう作る者たちがいるはずだから、食物連鎖っていうか生態系っていうのはそういうもんだから。うわ、こいつマジ倒し方が分かんねえからやだ。こいつどうやったら倒せんの本当に。星のカーテン、なんか指摘。めちゃめちゃ指摘。こいつ唯一倒し方がわからん。あれ、いけるようになってる。わ、絶命にめんどくさいなこいつら。まあいっか、オーバードライバー撃てば撃つだけレベルがアップするって言ってたから。ふんふん、よし。もうティーダはわかりやすくオーバードライブ撃てば撃つだけいろいろ覚えてくれるからありがたい。輪っかのオーバードライブがブリッツボールに参加しないと増えないっていうのがなかなか悔しいよね。で、デスと。うわ、デス効かないのかい。デスが効かないのはまずい。効かないというか、失敗したのは。デス降格率になってるのに。デス降格中にデスが当てられないのは。頼む、デス王子。うわー、やばい、デスが調子悪い。今日のデス調子悪いです。でもこいつすげえ弱いんだよな、外見からして。ベヒーモスってなんか完全上位互換みたいなやつがいるから仕方ねえよな。こいつの尊厳も多分保てないんだろうな、決まりみたいなもんだろうな。多分こいつもいずれここの里を抜け出す。え、今のやつら7000くれんの、めっちゃコスパ良くない。いずれあのベヒーモスがいることで、あの変なミニベヒーモスみたいなやつはここの里を抜け出して誰かのガードになるんだろうな、決まりみたいに。こっちさっき行けなかったよね。え、なになに、あの、うわ、もうこいつマジ、こいつの倒し方本当にキボンヌ、一生倒せない気がする。脅威、脅威すぎる。シーモはもう十分脅威だったけど、シーモ以上に脅威です。こいつら倒すかめっちゃ迷う。めっちゃ微妙。まあそれなりに簡単に倒せるから倒すべきかもしれない。なんとかブレイクなんか、誰の技で、なんとかブレイク、そんなんあった？スポ、なんとかブレイク、なんだ、ユーナのレベルが上がれば召喚獣のレベルもパワーも上がるのかな。メンタルやらアーマーやら、あー、アーマーブレイクはすごい役立ったね。
やっぱり硬いよ。無効化できるのはめっちゃ強い。メンタルブレイクがよく分かってない。やってない。ハイポいっぱい使っていくか。なんかめっちゃいけるとこいっぱいあるな。うわ出た。こいつマジ強い。親玉。あのプリンに、え、試してないけど、なんか無効される、無効にされるみたいな書いてあった気がする。あれされないんだっけな。されないかも。俺が勝手に思い込んでるだけかも。あ、また水質調査行かないといけないのか。行ってきます。怖いね、こういうの。なんかあったよな、こういう洞窟にインドの少年たち20人ぐらいが取り残されて無事帰ってきたニュース。まあ、こんだけ幻想的だったら入っちゃうよな。え、強っ。まずいって。先制攻撃ずるくね。死みたいなもんじゃん。事実上の死。こんなとこで死んだら終わりよ。もうほらぐったりしちゃってるもん、水中で。ティーダが、あのプリンにやってみるか。じゃあ後に。あれなんでマックスまで回復、あのさっきマックスまで回復しなかったっけ。あ、潜れるんだ、これ知らなかった。知ってた、みんな潜れること。こいつら絶妙に戦いっていうか、リュックとワッカとティーダっていうのがダメだわ。もうパーティーバランスが悪すぎる。リュックとワッカとティーダでは何もできない。逃げることしかできない俺は今。一番ねバランスが悪い編成だと思う、リュックとワッカとティーダ。お、なんだこれ、信号だ。ガガゼドの第2の試練、3つの穴に隠されたスイッチを同時に解除せよ。穴の大小に注意して、それぞれの穴に入るものを選べ。どういうこと、入るってどういうこと。入るの穴の大、今一番、え、リュックが一番ちっちゃいとこに行くでしょそりゃ。あ、それ、あ、入れるの、大丈夫、引っかかってんの、どうなってんのそれは。え、それぞれ色、あ、もう肩幅的にな、肩幅的にさすがに輪っかだろこの一番でかいところは。あ、ダメだったんだ。え、どういうこと。それ何、詰まってんの、どういうこと。何を言ってんのこいつは、全然わからん。何を言ってんだこいつらは。あ、どういうこと、ちょっと待って、もう一回説明してくんない。あ、もう説明がねえや。 あるかな、大丈夫か、どういうこと。あ、説明なくなっちゃった、みんな、どういうこと。うん、逆に一番広いとこにリュック行かせる。え、こう、え、絶対引っかかってる、ティーダ。この仕掛けだけで1時間遊べそう。マジ意味わからん。どういうこと？え？リュックここ行ってみる。え？何してんのこの人たちは、本当に。一番ちっちゃいところにじゃあ、ワッカ行ってもらおう。マジで何してんのかわからん、この人たちが。何がしたいの、この人たちは。本当に何が正解なのこれ、全然わからん。スフィアのルートの色覚えてねえ、色弱なんだから色なんか。まあどういうこと、助けてくれみんな。マジで理解できない。って言ってる。ヒントがある、何かどこかに。服の色、え、わかるだろ。え、何、みんなわかってるこれ、俺だけわかってないの、取り残されてるのは。
待って、マジでわからん。全通りやるか、じゃあおとなしく総当たり戦するしかなくない、これ。あ、なんかいけた、わからん。あ、いけたの今の、え、なに、いった、あ、いってんな、え、なに、なんかいけたんだけど、なんでいけたのかマジでわかんない。終わってる。あー、どういうこと。あ、間違えた、もう攻撃する相手も、もう苦しい、意味がわからん今の。唯一もしかしたら FF10 を今後やっていく上で唯一の不満点になるかもしれない。ここまであんなに楽しかったのに、あれだけが意味わかんなすぎてみたいなことになっちゃうよ、これ。このままだと、うわ、だる、とくらされた。穴の小さい順にリュック、ティーダ、ワッカを入れる。え、俺やったでしょ。ん、穴の小さい順にリュック、ティーダ、ワッカを入れる。え、俺やってたよね。よくわかんねえや。ダメだ、一生。C もあの破壊のなんとかも食らってねえし、今のやつも理解できないしで、一生辛い思う、一生このゲームのモヤモヤした、モヤモヤが残るんだろうな、俺。シーマーの破壊の、なんだっけ、風雪のルーフみたいな。食らってないし。やってたらすんなりいけてる。全然わかんなかった、マジで。まあいいか。できたし。できたからいいんだ。知らない。過程じゃない。結果だから。この世で必要とされるのは。結果より過程、あ、過程より結果です。すごいね、水中であの速度でボール投げられるって相当な肩してるよね。リュックがいじめられてます、かわいそう。調合、調合でなんか強いのねえのかな。何が強いんだろう。金の針、いや回復だもんな。アルベド回復薬と手榴弾、どう、何が起きんの。ブラスターマイン、あ、寝た。来た、スロット、頼むぞマジで。こう、はいはい、いや一個ずれてる、はい、いやもう水、水ダメ、水ダメ、水は回復しちゃうって相手が。バカじゃないの、ワッカ、おい、やめろ。ほら回復しちゃった。もうワッカったらお茶目なんだから。今のな、なんか気に食わねえな。尺に触る、尺然としない、尺然としないことが多いね今日はね。ボーン、悔しいわ。なんか手のひらの上でもてあそばれてるかもしれない俺、 FF10 にパワースフィア7個も、すごいな。パワースフィアを調合で使ったらなんかパワーが起きるのかな。あ、こいつは強いがやだ。もうしかもぐったりしてるし、ティーダもかわいそう、俺みたいなバカに操作されて。かわいそう、ティーダそれぐったりもするわな。帰ろうぜ。ルッドゥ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 ッ、マジであいつら、まあここには今あいつ出てこねえなと思ったけど、マンドラゴラ、それは水中だから出てこねえわ。勘違いしちゃった。ヘペロ、かわいいね。こっち、あ、こっちだ。ちょっと待って、回復しようじゃん。よかった、地上になったら他のみんなも入れるから。うわ出たこいつ。じゃちょっとやってみるか。アーマーブレイク、ジュクジューンっていってる。さあどう。あ、めっちゃ暗いようになってる、すごっ。めっちゃ暗いようになってる、すご
もうこれじゃん、攻略法。見つけたり。バイオ、やべ、毒じゃないバイオって。ダルスギンゴ。毒はダルスギンゴなんで、リュックちゃん出します。でっかい。ぽよぽよんだ。かわいい。言ってほしい、俺も。俺の体を見て。今のは想像の余地があるね。俺の体を見せたときに、そう言ってくれた。リュックって思えば結構テンションが上がるな。たまらないかもしれん。それはそれで。ホワイトウィンド、へえ、回復するんだ。いや、めっちゃ回復してくる。だる。あいつ体力どんぐらいあんのこいつ。めっちゃ回復してくる。ダリー、あれでも回復量が減ってきてる。なんでホワイトウィンドで使えば使うほど回復量減るの。あ、なんかどんどん減ってきてる。割合グラビで。あんま強くね。消えろ消えろ。やった、倒せた。うわ、キモい、痩せろデブ。それはそれでまた一強じゃない。こんなに普段優しいリュックがそんなに汚い言葉を使う。でも一緒にいるっていうのは、まあそれはそれで体力依存。なるほどね。先制攻撃された。まあグラビだったらいいや。でもこいつなんか倒すのめんどくさいな。絶命体力が多いからいいや。結局逃げます。時間効率が悪い。お、どう、なんかまだ行けるとこなかった。来るはずだ。え、何が来るの。召喚師の力を試すために奴は魔物を放った。誰、お父さんですか。ユーナレスカ。え、ユーナレスカ、レスカ様出た。ザナルカンドで強い召喚師を待って。へー、生きていらっしゃる。マイカやシーモアと同じだ。そうですか。なるほど、死んでるけど残留思念ってことね。いいえ、もう何も怖くないんです。ブラスカの娘だな。だ、ブラスカも過去でここでここまで来たってこと。アーロンすごいな。え、ちょっと待って、セーブ、あ、セーブだ。なんか行くべき場所なかったっけ、もう一個ぐらい。ちょっと待って、なんか宝箱2個ぐらいあったよな。あっち行ってまだ行けないのかな。先制攻撃のチャンス。じゃあ逃げます。ちょっとまだ進みたくないよね。もう何も怖くない言ってたね。FF10 からパクったってこと？マドカマギか。あ、何も怖くない。うわー、出た。ホムラちゃんは私の最高の友達だったんだね。ここまで来たところがシン倒した、確かに。そうやって考えるとすげえな、アーロン。同じ名前で、ココヤシ村で、あぐら返したアーロンとは大違いだな。まあ、俺ここ口村であぐら返すアーロンも好きだけど、ワンピースの話ね。イーストブルーの話ね。ワンピースでの、しかもつまりユーナの首はどういうこと。ユーナの首って、あ、こいつら結構コスパいいぜ。デスが入ればの話なんだよな。ただ問題は空中に浮いてる物理しか効かないやつがさ、輪っか以外倒しづらくない？秘伝なんていうんだこれ。聖罰、聖罰。あ、間違えた。今俺タイミングよく丸ボタン押すやつかと思っちゃった。もう頭の中ごちゃごちゃになる、全員オーバー。しかもオーバードライブあるやつとないやつあるじゃん、これ。だからやめてほしい。全員あるならあってほしい、オーバードライブで。なんでないやつがあるの。です、うわー、です、聞かねえ、弱え。アーロンすごいな、そうやって考えると。でもなんで一緒にレベル上がってんだろう。アーロン何、
10年間でもしかして衰えた10年間あぐら返したんだろうな、あいつ一緒で。そっちのアーロン、ここやし村であぐら返したアーロンと同じで10年間サボってたんだろうな。全然倒せないし、しかもデスが全然効かない。こんなに頑張ってデスしてんのに。デスデスです、です。おじさん頑張って刺して、ナイス。もう刺さったら致命傷だからね。あれもない、なんだっけ、なんたらなんたらかんたらなんだっけ、あの中毒になるやつ、蜂の2回刺さったら死んじゃうやつ、名前忘れちゃった。あーこいつら嫌い、こいつ強いから嫌い。しゃくり上げられた、ずる、あしゃくられたわあパンツ見える、アナフィラキシー、そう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 、ルール死んどるやん、しゃくられた、置いてくねルール、ごめん、なんで俺今アナフィラキシーの話したっけ自分で何の話したか、なんでその話したか分かんなくなっちゃった。適当に喋りすぎだ。こっち来てないよね、なんだろうこっち、何の意味があるの。ベヒーモス出てくると終盤って感じです。そうなんだ。でベヒーモスとバハムートって読み方が違うだけで、ああこっち側だ、読み方が違うだけで同じ生き物らしいよ。リターンスフィアと回復の指輪なんか強そう、知ってたみんな。バルキュリアとなんだっけ、いろいろあるじゃん、そういう同じ綴りだけど読み方が違うみたいな、そのシリーズらしいね。 FF ではさ、ベヒーモスとそのバハムートって違う生き物として作られてるけど、セイワルキューレ、そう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 、ワルキューレか、バルキュリアとワルキューレみたいな。上でセーブすればよかったか、ミスった、セイ。こいつから生命の泉が出てくるのも何かしら意味あんのかな、面白いね、その呼び方で別のものになるって、同じ綴りなのに。アルセウスとアーゼウスみたいな、へえそんなもあるんだ。なんかそのあたり神の名前とか、ソウとトールみたいなね、そういうのあるよな、結構ワクワクする、そういう話好き。同じものだったのになぜか2つに分かれてしまうみたいな。めっちゃ生命の泉くれるわ。こいつらね、戦いづらいからね、逃げるんですよ。いやでもな、逃げすぎ川口と高橋みたいな、それはまたちょっと話がこじれてくる、難しくなってくるね。そのあたりは議論が重むよ、ディベートが必要。いや久しぶりに来た、かめちゃめちゃ経験値くれよ、経験値いっぱいくれよ。こいつはね、時間をかけてね、いっぱい経験値をもらいましょう。来てくれるだけありがたいんで、こいつは一周させますね、全員全員触っていってください。え待って、アールめっちゃ強くない、触るだけ触ってってください。かわいいユナ46だって、ユナレスカ様、みんなもう触った？あとはキマリとルールか。これキマリもルールもさ、ちょっと危ないんだよな。集中してもらおうか。集中！で、キマリが出てきて、デスで終わりと。よいしょ、うわ、くそ！デスの調子が悪いな、最近。すんげえ強い。え、アーロンどうした？覚醒してる。ここに来て。何があった、アーロンに。超覚醒が起きてる。はい、デスオジ刺して、プシュ。いやデスオジ弱、いやめっちゃ弱い、普通に倒せちゃう、このままだと。アーロンが覚醒して、アーロン毒ついてんじゃん、まずい、早く倒してあげよう、アーロンの毒が体を回る前に。危ない。はい、デスオジ頼む、刺して、よし、うまい。
あ、すげえ、あいつなんか魂を引っ張ってきてんだ。ハンターハンターにいたよな、そんな感じの心臓。俺が唯一ハンターハンターで知ってるシーン、昔アニメで見て、なんかなんだこのアニメだと思った覚えがある。キルアがなんか心臓みたいなのをブリューンって出して、なんかドックンドックンって持ちながら、お前もう死んでるんだぜみたいなやってんのを、俺は昔のアニメで見て、ハンターハンターの唯一知ってるシーン、そこ。どういうシーンなのかわからん。この人すごいって思った覚えがある。心臓取れるんだ、強い。俺の心臓返せ、そういうシーンがあるの。そんな心臓取られて、そんな楽観的にいられるのすごくない？あ、また出てきてくれた。もう時間かかんだよな、全員順番待ちで。でもまあ経験値美味しいからいいや、そんな強くなくて。リュック、せっかくだったら分取っておくか。川口が話したアニメのシーンなのに、マジで心臓を奪うシーンしか覚えてない。本当にそこ以外は見たことない。なんかチラッと見たときに、そのなんか心臓を奪ってドックンドックンってやってるシーンがやってたんだよね。でそれ以外見てないから、なんだこの気持ち悪いアニメやみたいな思ったから。多分ピキュインピキュインピキュイン、見切れ、ナイス。さあこれで決まりのデスが決まれば、決まりのデスで決まり、うまいうまい。でででで、好きないね、すごくない？これで6000ももらえるんだよ、全員が。優しすぎだろ、あのでかいやつ、デカブツ。デスが効いて6000くれるデカブツはさすがに優しすぎ。さすがに FF10 の開発陣も、あのシーマーの強さとかを経験してきた俺たちに甘い汁を吸わせようとしてるね。うまいね、飴とムチが。あ、こいつやだ、普通に嫌い。デス効かないし、俺デス効かない敵全員嫌いだから。逃げるね。レッツゴー。お、アーロンが渋い男の感じ出してる。どうせそれっぽいこと言うだけで何も。いや、なんかヤバそう、来る。何が来た？え、なんかめっちゃかっけえ、なんだこいつ。いえ、強そう、いきなり。いきなり強そう。なんだこいつ。一旦、みんなにヘイスがかけとくか。フォトンウィング、え、かっけえ。うわぁ、すげえ。上に打つ意味は、一旦。みんな寝ちゃった、おやすみ。一旦上に打つ意味を教えてくれ。これ暗闇にもなってる、もしかして。暗闇、沈黙、睡眠。睡眠ってどうやって治んの？やばくね。あ、でもめっちゃ動ける。全員起こさないと。これでも起きないよね、アルベド回復薬じゃ。アルベド回復薬のもうなんか反対側も欲しいな。ロンゾ回復薬ないの？ロンゾ回復薬なんでないの？リジェネって何？各自いつも睡眠だけど治んないの。確かにロンゾ回復薬があればな。まあ普通にユーナ呼んできて直してもらうか。なんかすんごい、あのキマリがすんごいいろいろ食らってるから、キマリ S なしようか。なんか食らってない？まだなんか点滅してない？あいつら S なでも治んないってどういうこと？カーズって何？あのディズニーの面白いやつ？何カーズって？なんかカーズさせられてるんだけど。しかも俺カーズのディズニーの知識もないから面白いことも言えないし。
どういうこと？もう戦うか。物理防御と魔法防御が高い。まずそこから。何？まずそこからって。じゃあアーロンであれしろってことかな。アーマーブレイク。効くのかな。ちょっと一回ライブラしてもらおうか。カーズなんだろう。フォトンウィングは混乱、睡眠、沈黙、暗闇、カーズなどの効果がある。スリップテイルにはヘイスト解除と、次の行動を遅らせる効果、回復魔法やリフレクなどを使う。まあシンプルに強いモンスターって感じか。聖地のガーディアン、めちゃめちゃかっこいいな。で結局戦闘不能は効かないので、あの毒食らわない。あ、毒食らうわこいつ。あ、シンプルに物理攻撃、毒食らうとなるとちょっと面白そうだな。リュックでも出してみるか。リュックで盗んだらなんかくれるかな。エーテルターボ、あ、エーテルターボ嬉しいね。で、なんかは奪えなそうだったんで、あれ毒撃てるやつなんかいなかったっけ。え、なんか死にかけてる、なんで。ルルルル食や、あれルル攻撃食らったっけ。食らってんだろうな、多分そうなってるってことは。悪いルル、暗闇ヘイスト、カーズがわからん。カーズは何が起きんだろう。リュック、間違えた、ブンドルじゃない。リュックで毒とかのなんかあったっけ。睡眠、あ、黒の魔石使ってみるか。どうだ。あ、ダメなんだ。じゃあバイオ、いいね。毒んのはでかい。技と特殊分ける意味がちょっと分かってない俺は。未だに未だに間違える。もうかなりこのゲームやってんのにかなりこのゲームやってんのに未だに間違えるからやめてほしいな。よくないってことだよね。つまりカーズが分かんねえな。ディレイバスター非常に遅らせます。あ、ガードだ。パワーブレイク、毒が効くのがボス失格ですのな。デスが効くの次に。マジカルブレス、魔法も打てんのか。強いよ。あ、めっちゃ食らってくれてる。毒で2000、プロテス毒で2000、おいしい。やば、毒敵にこんなに、味方に回った時の毒の強さがこんなにあるとは思わなかったわ。でもあれだったな、今プロテスされたもんな。プロテスをどうにかして解除しなきゃいけないけど、そういうのは特にないんだよね。一回ヘイスがしとくか、みんなに。プロテスをなんか解除するみたいなないのかな。ヘイストの効果ないな。やっぱりアーロンが強すぎるな。リフレクの効果、アーマーブレイクの効果、これは？プロテスってアーマーブレイクの効果はないのかな。とりあえずマジックブレイクも打っとくか。んーで、なんか特に普通に戦っていけば倒せそうな感じはあるな。なんでドレインを覚えてんの暗闇は効かないんだっけ、どうだったっけな。あ、暗闇、あ、聞いてくれてるわ、ありがてー。スリップテイル、うえー、いい、暗闇の範囲でか。エスナ、エスナって何。あ、あ、毒直された。じゃあまた毒にするだけよ。すげえ、毒直してくるんだ、頭いいね。めちゃめちゃ毒が強え。
で魔法攻撃はあんま効かないので今帰ってもらう。かわいいな帰っていくルール。あまだでもダメなんだ。魔法硬い無効化してもなんだっけ、あのシールドは解除されないんだ。あのシールドでどうやったら解除されるんだろう。フォトウィング来た。一回直接打てばもっとダメージ高そうなのにな、これな。もったいねえよな。え、全員寝てる、やば。え、これ知らない、まずいよ。あ、わっか、君だけが頼り。全員の超回復じゃないかな。メガポーション来た。メガポでしょ、ここで鳥居出したるわ。メガポーションで、アーロンがぐちゃぐちゃなんで。いいね、このいろんなキャラを使い回して対策していくっていうのがすげえ面白い。ラストエリクサーは使いません。このカーズがよく分かってないんだけど。あ、ナイス。暗闇もかなり効くな。なんでお前みんな、うちのパーティーみんなドレイン覚えてんだけど、なんで、なんでみんなうちのパーティーこんなにドレイン覚えてんの。すげえ わけわからん。うちのパーティーがみんなドレイン覚えてんの。ドレイン使ったことない、一度たりとも使ったことない。スリップテイル暗闇ですよお兄さん。一人だけ食らってる、暗闇なのに。なんで、え、あれってもう絶対壊れないのかな。硬いよ無効化、あれはもう絶対壊れないっぽいな。ドアガイドマジカルブリス、あぶね、壊れないんだ。じゃあ結構きついね。ウォーター、ウォーターらじゃない、サンダガ、サンダガが一番かっこいいな。なんか強そう、サンダーってすげえ強そうじゃない。エクスポーションル、なんかみんなこのちらついてるのが気になるな。なんか意味があるんだろうけど全く恩恵がない。エスナなんかに一旦使っちゃってもったいないの。決まり攻撃してない気がする。見切りいいじゃん。結局俺がバイを使うんだから意味ないって。エスナなんかしちゃってもで、さらにブラインバスターするんだから意味ないって。どんだけエスナとかしちゃってもよ。あとはティーダで連打するしかねえな。ほい、あ、またエスナ、早エスナ、頭いいな。え、カウンター技なんだスリップテイルって。介入してきやがったこいつ、かしこぶってるけど所詮は獣の息を出ない。そうなんだよな、結局かやってることが楽観、あの短絡的なんだよな。同じ行動しか取れないの。危ない、ルール死んだ、危ねえ、マジで危ねえ。またメガポ使わないと。でもね、やっぱりね、獣って怖いんだよね。こういうたまにね、力任せにね、全てをぶっ壊そうとしてくんの、マジで危ない。これが獣の怖さ。何も考えてないから、考えてないからこその怖さあるよ。よけろ、ナイスで、毒2000、毒で2000は食らいすぎだろ。でちょっと死にかけの輪っかに、さすがに輪っか舐めすぎ、戦いを混乱して寝てるて、舐めるなあまり。どうしよう、
召喚獣出すか、そろそろ。マジカルブレス、これはもう比べて1000ぐらいだよね。何、やばいやばいやばい、体が爆発始めた、持たなくなってきてる、体が、自分の力が。何が起きた、え、脱皮、何、え、え、なんで、どういうこと、え、どういうこと、え、なんで、え、どういうこと、なんで、ねえ、ちょっと休憩しない、え、自爆した、休む必要ない、あと一息、あ、毒で死んだのか、なるほど、あとちょっとだから休みたいんだってば。考える時間少ししかないんだ。いや、リュックなりにいろいろ考えてくれてるんだな。びっくりした、なんか後ろからシーモアが出てくるのかと思った。歩きながら考えるから。優しいな、リュック、ずっと考えてくれてる。さすがアルベド族。うわ、すごい、1万1000目だった。めっちゃレベル上げられんじゃん、みんな。アークエッジだって。良さそう。おい、どうした、行こうぜ。なんか若後半影薄くなってない？ね、リュックのがメインキャラみたいになってるよ。もうすぐなんだよ。ワクもっと切れてよ、アルベド族なんだから。とうとうリュックに対して。ここまで来ちまったな。すごいとこまで来たね。何がおかしいんだよ。昔の俺と同じだ。え？あの時ザナルカンドに近づこう。このままだと言うなら死んじゃうね。俺も揺れた。揺れたんだ。たどり着いたらブラスカは究極召喚を得て、真と戦い死ぬ。旅の始めから覚悟していたはずだったが、いざその時が迫ると怖くなってな。なんつうか。え、じゃあなんでアーロンはあのザナルカンドにいたんだろう。伝説のガードでも迷ったりするなんて。千年前のザナルカンドじゃなかったってことでしょ。あの頃の俺はただの若造だ。ちょうどお前ぐらいの歳だったな。あ、そうなんだ。え、だとしたら10年で老けすぎじゃない？結局は何もできなかった。若っかぐらいの歳だったら10年で渋くなりすぎだろ。俺の物語だ。だって30ぐらいってことでしょ。わっか多分20歳ぐらいでしょ。だとしたら渋くなりすぎだろ。苦労した？そっか。俺も、学ばせてもらおう。じゃあ、アーロンから。50に見える。ねえ。わっかが多分22、3。ルールが確か22、3だから、それと同じって考えたら、32、3。社会人になると10年も経てばこのぐらいの貫禄出るもの。そうなんだ。この目で確かめたいと思って。お、来た、ザナルカンド。もう着いた？ユーナの旅の目的地。着いちゃったね。美人だな、ユーナ。美人だなと思ってそんな顔してる。俺の物語の最終章なのかも。とうとう来ちゃったよ、ザナルカンド。いろんな思いが浮かんでは消えていった。すごいな、このゲーム。20年前のゲームだぜ。通り過ぎていった。みんな本当にいいの？リュックめっちゃずっと心配してくれてるじゃん。ここに着いたらユーナンは。ユーナン。ユーナンはって言ってるもんね。そういう名前だったんじゃないかってぐらいユーナンって言ってる。アルベドナマリなのかもしれない。とても嬉しいんだ。ムービーと顔が違うのだけが気になる。でもね、仕方ない。もう昔のゲームだから引き返さない。20年前のゲームで引き返せ、通常時もこんなに綺麗なんて。でも考えようよ、ユーナ助かる方法考えようよ。考えたら迷うかもしれないから、ユーナ。お、スフィア落ちたよ、リュック。あらー、大好きだよ。チューしろ。俺とティーだとシーマーの関節キス。そんなこと言っちゃ嫌だよ。悲しい。リュックめっちゃいい子。よろしく。いやいや、言わない、そんなこと言わないでよ。もう俺も混ぜてよ。自分で言いなよ。そうだよ、言うな。ダメだよ、そんな自己犠牲の精神は。お願い。すげえ、なんか泣きそう。そんなこと言わないでよ。リュックがいい子すぎて泣きそう。もう会えなくなるみたいで嫌だよ。リュックなんでこんないい子なの？行こう。
なんでリュックこんないい子なの？もうちょっとなんかあるだろ。落ちたよ、スフィア。思ったよりでかいな、スフィア。何それ、冷たいのかな。耳鳴らしたら気持ちいいみたいになるのかな。どうしよう、ここで耳なめ ASMR とか聞いてたら T だが、可能性はあるよね。この時代の多分耳なめ ASMR の音声とかは多分スフィア版に入ってるだろうから。ひまりから聞きました。私をベベルから連れ出せという父さんの言葉、ひまりに伝えたのはアーロンさんですよね。いつかお会いしたいと思っていました。ん？何の話、何の話これ。お会いできて嬉しいです。ガードまで務めていただいて、どうお礼をしたらいいのか。いいえ、お礼はシンを倒すこと。あんな露骨に、ね、落としたのにみんな無視してたんだ、スフィア、はい、私はシンを倒します。みんながこれを見る頃には、これ凪平原シンはもういないでしょう。あ、残してくれたんだ。それに私も、いや言うな、そんなこと言うなって。あ、ちょっとギャグみたいな。あ、チョコボイター芝居たとのシーンか。ありがとうございます。そんなこと言うなって、言うなだけに。決まり、わ、初めて会った日のこといいな、決まり、そんな感じなの。私が7つの時だよ、決まりなんて。父さんがシンを倒して、ベベルは大騒ぎでね、みんなが父さんを褒めたたえて、自分のことみたいに嬉しかった。でも夜になって思ったんだ、シンを倒したけど父さん、言うな、すごいな、こんな覚悟できないよね。私一人ぼっちなんだって、眠れなくて。あんなに召喚師いっぱいのにここまで来れたの、全然いないの。やっぱガードがいっぱいいるからかな。お祭り騒ぎを抜けて、言うなはベベルの長い橋に立って、決まり、一人で眺めてた、ルール、リュック、ワッカさん、ワッカだけやっぱそうだよな、距離あるよな。戦った平原を、そしたらキマリが現れたんだ。へえ、キマリそんな大切な娘を探しているって言ったでしょ。存在だったんだ。最初は怖かった。まあでっかいからな、人間から見たら。でもすぐに分かったよ、優しい人なんだって。いいな、キマリこんな長文のメール残してくる。子供と話すの慣れてなかったんだよね。私がもう素じゃん、ユウナのって答えたら、喋り方がやっぱいつもとちょっと違う。遠いところへ私を連れて行くって、これは死にゆく者の願いだって。私泣いちゃったよね。あれはね、父さんが死んだんだって、もう会えないんだって分かったから。決まり何も言わずに抱きしめてくれた。え、結構決まりとユーナはビサイドについてからも私泣いたっけ。あれなんだな、私をジーンに預けたら、こう深い関係だったんだな。村を出ようとしたじゃない、行かないでってしがみついて泣いた。あれからめっちゃいいやつじゃん、決まりも泣きそう、俺泣いてる今なんかわかんないけど本当にこの決まりのメールに、メールで泣きそう。好きだよ。いいなワッカさんなんでワッカさん付けなの。リサイドで暮らした日々ずっと忘れない。え、キマリめっちゃ3人でよく遊んでくれた。これチャップと同じ扱いじゃん。私いつも元気でいられたよ。ルルルートに済ませてごめん。召喚師になる。キマリこんなにはユーナと距離近かったんだ。あんなに反対してたのにごめんなさい。嬉しいな。謝ろうと思ってた。キマリ頑張って使ってたから、ね、反対された時だってこれは2人だもんね、ルールーとワッカに対して。私のこと決まり1人であんな長文だもんな。心配してくれてるんだな。すげえよ。本当に兄さんと姉さんができたみたいだった。うん、本当の。なんかやめて、泣きそう。姉さんだと思ってた。やだ変かな。ブリッツをしているワッカさん月おこりんぼのルールー、かわいい、ユナ
やだ、俺もどうにかして止めたい。それから新入りガードくん、あれ名前覚えられてない。ザナルカンドエイブスのエース、君はよくここまで距離近づいたな。逆に君が君と、え、会えてよかった。こん時にもうそんな思ってくれたの。会ってからそんなに経ってないけど、うん、そうだよね、今はまだわかるよ、あのチューしたのとか。こん時ももうそんなこと思ってくれてたの。こういうものなのかって思った。それは、え、恋のこと。とっても素敵な気持ちで、こういうものなのかって。素敵だけど辛い。恋焦がれた気持ちってこと。おい、言うな。涙出てきた、なんかわかんないけど。このメール、メールめっちゃ悲しい、なんか。言えないや。とにかく、会えてよかった。すごい元気なのに言うな。辛いの。やだ。君と、別れる時のことを。キーリカの時点でそばにいるだけでいいって言ってたし。そうか、もうじゃあ、シンプルにあれだったのかな。もう一目惚れだったのかな。なんか変だな。ここ取り直しっす。かわいい言うな。何してるっすか。わあ、いいタイミング、変なタイミングで来やがって。もうおい、これ見たどういう感情なんだよ。ティーダー、おい、ティーダー。あー、言うなー。他のみんなには好きって人に言えないってことはもうさ、乙女心だろ。もうめっちゃ可愛い、言うなー。やばー、やめてほしい。でもリュックのメッセージがないのかわいそう。まあ、リュックは今直接伝えたからね。まあ、あの時はまだリュックも仲間になってなかったし、リュックも本当にいい子だよな、途中参戦の割に。しれっと仲間になって、なんか思惑があるのかと思ったけど、普通にいい子っていう。うわー、なんか、え、終わっちゃうの、これ。一旦今日切り上げた方がいいかな、次のセーブポイントぐらいで。なんか終わりに近づいてるよな。うわ、やりてー、マジで。しれっとっていうか、元からリュックというのは知り合いだったんだろう。え、そうなの。過ごした時間の長さじゃない、深さだよ。深そうで、なんか浅いのか深いのか分かんないセリフ言ってるわ。え、ここオープニングとこじゃないのねえ。あ、だからみんなそういう表情してたの。うわー、もうくー、リュック大丈夫、ちょっとリュック。あ、もうリュックに話しかけたかったよ。うわー、ちょっと待って、シドはユナの身内だし。確かに、うわ、オープニングのとこじゃん。あやば、みんなの剣突き刺してる。え、俺その武器使ってたかな、違う武器じゃなかった。うわー、やばー、この後にこの、うわー、だからみんな落ち込んでたんだ、やっぱり。うわー、何この、悲しげな BGM、やめてよ。みんなで生きて帰るんだろう。俺が代わりにじゃあなるよ。俺の生贄に究極召喚してくれ。みんなが幸せでるんだったらそれでいいよ。俺はうんこ量産機だから。世界が平和になるんだったら。でも俺も止めてくれる人いるかな、リュックみてえに。てくれたら嬉しいな。でもそうなるよな、身内がな。世界が平和になるんだったら俺が死ぬよって言っても止めたくなるよな。いない、おい、今見てるみんな止めてくれよ、せめて。いやー、どうすんのマジで。なんか泣いてるもん俺、じわじわと。なんだろうね、別にすごい
感動してる感じはないけど、なんかすごい来るものがある今のユーナのメッセージには。いや感動してんだけど、ユーナがすごいなんかやっぱユーナも怖いんだろうなっていうの。最後かもしれないだろう。ああ最後かもしれない。だからそういうことか。全部話す。ああそういうことか。最初あったもんねオープニングで。もうじゃあいっぱいチューしとこう。とりあえずちょっとみんなには申し訳ないけど、え、でもティーダはどうなるのこれ。なあもっといろいろあったよな。そういえばあの時とか誰かなんかない。あもう喋ることなくなっちゃってる。もう何思い出話はもうおしまい。ちょっと待って悲しい。え、これティーダどうなの。でもティーダってだって召喚されてる側の人間でしょ。理想のザナルカンドにいただけの生き物、生き物っていうか行こう。ちょっとやだ行かないで。やめよっかなこのゲーム。俺がだって進めなければ、俺が進めなければだってこのみんなはここでずっと幸せに暮らすでしょ。サナルカンドで今までのティーダの独り言が日記っぽかったのは過去の回想。なるほどね。だからここってことか。今ここの今の思い出話はもう終わりっていうのはここなのか。だから今はティーダが話してたことなのか今までの下りは。なるほど。シーマを一撃で倒したり死ぬほどブリッツボールやったりずっとここでみんなで話してたんだ。だからオープニングもここのからスタートするんだ。最後かもしれないだろって言って始まるの。はへーほほほ。おいやべえなこれ。ちょっとどうするみんな。これはやばいぞ。11時だ。うわなんで今日やっちゃったんだよ俺マジで。これ終わりまで多分もう多分ラストスパート。ここから FF10 が始まるラストスパートだよね。そういうことか。この名場面でこの音楽流れる。ちょっと待ってこれどうしよう。みんなやるべき。俺0時今日0時半から見たいアニメがあったんだけど無視していい？いや 0時半から見たいアニメがあるからもうこのまま行っちゃうとさ変なところで終わっちゃうじゃん。それに合わせたらまだ1時間半あるだろ。絶対1時間半じゃ終わんないだろ。ティーダ君なんだ。いやじゃあストーリー進めたくない。俺はここにいてほしいよみんなに。このネットを途切らせたら二度と帰ってこない。そうだよな別にアニメなんかいつでも見れるしいっか。やっちゃおう。ちなみにさキプレイの人に聞きたいんだけどもうこれ本当に終わりかけ。今日終わりまでいける。あと 2,3 時間やったらそうでもない。ある。なんかいけないんだ。今日は無理なんだ。あまだ全然じゃあこっから長いんだ。じゃあまあそれなりにいいとこで終われるってこと。もしかして俺もうこの後ラスボス戦ぐらいの気持ちなんだけど。そんなことない。じゃあいいや普通に進めてみるわ。まだ0時あと1時間ぐらいはあるしね。すげえザナルカンドめっちゃ原稿中光ってる。この感じでまだ終わらないんだ。へえ。うわ敵出るんかい。うわしかもこいつだ。しかも BGM が続投熱っ。 BGM 続投いいね。戦闘に入っても
変わらないのは結構エモい。やだマジでみんな、どうなっちゃうのこれ。 BGM 変わらないんでめちゃめちゃエモいね。どうなっちゃうのこれ本当に。はい、あ、間違えた、デスなんないで、あぶね。エモすぎ。うわここもこんなの困りますよ、言うてるものもんやだよな。あ、やべえ、スフィア版やってねえ。頭いいかな、まあいいか、よくねえか、セーブしたっけ俺ちょ怖くなってきた、戻る。いや、しかもこいつめっちゃ出してくれる。レベル上げしよっかな、こっから1時間ねえ、こっから1時間レベル上げどうみんな。こいつめっちゃ出てくれるから、こいつデスキックからめちゃめちゃレベル上げに最適なんだけど。うわ何、どう、ちょっと待ってよ。見る方は拷問、割とやってる方も拷問だから安心して。ラスボス全然倒せなかったらダサいからね。終わりかもしれないだろ、レベル上げておきたかったんだ。だからティーダが言ってたよ、そういう風に終わりかもしれないだろ、だからレベル上げておきたかったんだ。全然この特殊技みたいなの使わなかったな。いやでもまだ終わってないんだけどね、終わりみたいな感じになってっけど、全然終わってないけど。まだ終わんないの、こんなにいい雰囲気で。ミスになってデス王子。ナイス。いや BGM 変わんないのおしゃれすぎるでしょ。うわー、なんかキマリとの距離感がここで初めて分かったのが、ブリッツ1回目いかなかった、確かに。なんかめっちゃエモいなあ。こいつやだ、キマリとの距離感、なんか今までどんな感じだったのかよく分かってなかったけど、すげえエモい。一番なんならキマリが一番一緒にいたんだ。エモすぎんだろう、キマリを好きだよかった、なんかなんかキマリを頑張って育ててたから、あのキマリへのメッセージが泣けるものになったな。かなりルールルーと言ってるけど、うちの決まりはなんでか知らないけどしかもなんかロンゾ族に一回やられたし、同じレベル帯に調整されるはずのロンゾ族になぜか普通にやられたし、決まりそろそろルール超えてる。ん、何の話、ちょっとよくわかんないな。うん、なんでそれミスしたらマジで輪っかである意味ないからね。なんで輪っかこんなに攻撃当たんないの、こいつの回避力が高いのかな。いやー、この倒した後も BGM 変わんないのすごいなー。うわー面白い、ちょっと待ってー。ワッカの評価は趣旨低いわ、あんまりなんか変わんなかった。ワッカがいいとも思うことも、ワッカさん、それだってユウナですらまだ3呼びなんだから、そりゃそうよ。ユウナの評価もそんな高くねえんだから。ユウナはいつ自分が差別されるかずっとドキドキしながら生きてたんだろう。お、宝箱ある、フォローするし、危なかったね。ラッキースフィアだ。ユーナもずっとビクビクしてたんだろうな、いつ自分が差別されるか怖かったんだろうな。だからずっと輪っかにはあんまり距離取れ近寄れなかったんだろうな。輪っかにはあんまり自分の生まれのこととかも言えなかったんだろうな。
で、ルールはさ、別にそういうのないから。何？どういうこと？何？どうした？何？どうした？異界みたいだな。そう？似たようなものだ。へえ。ここまで来た召喚者はどれぐらいいるんだろうね。あれ？どっかで待ってるって言ってた。なんたらさんに会ってねえ。ゲルベさんみたいな、なんだっけ、名前忘れちゃった。ベルゲリーナさんみたいな。あれ、どっかで待ってるって言ってた気がするけど、やべ、待たしたままだ。ユーナ絶対帰るぞ。なんとかさんが待ったままだ。どっかにあんのかと思ってたけど、どっかで会えると思ってたけど、あれ行ってねえな一箇所ってなると。おい、ユーナ絶対帰るぞ。拗ねてる。いろいろ教えてくれたのにな、ユーナ。このまま帰るのは、ここでユーナが死んでさ、あの人に今までの俺もできないまま帰るのはさすがに無礼だから、ちゃんとユーナ頑張って帰るぞ、みんなで。じゃないと今までのな、俺言えねえよ。え、どこで行くタイミングがあったんだろう。俺ほとんどちゃんと行ってない道ないと思ってたんだけど、どっかにあったんだろうな。ベゲルミーネもまさか自分がユーナの未練になるとは思ってはいない。だからやっぱりこれはちゃんともうみんなで帰るしかねえな。ベゲスさんに会いに行くしかない。感謝、俺言いに行こうぜ。見つけづらいけどあった。へえ、マジか。やらかした。今から帰れねえかな。めっちゃもうこいつ出てくると経験値うまいけど、めんどく、全員入れ替えなきゃいけないからめんどくせえんだけど、出てきたらもう体がどうにかこいつを全員でダメージ与えようってなっちゃう。まだチャンスある。一回帰るか、ベゲスさんのところ。体がこいつ求めてるから。あれ、リュック攻撃した。はい、かわいい。もうユーナすげえ、なんか今のメールというか電話ですげえユーナのこと好きになっちゃった。すげえ超かわいかったな。サボテンダーと同じぐらい儲かると思うよ。6000円ぐらい。防御がモーション短いし、次すぐ行動しやすい。なるほど、天才がいる。デスが効くってのが、でももしかしたらサボテンダーの時にさ、デス覚えてなかったけどさ。いや、倒しきれん。サボテンダーもデスがあったらワンチャンあったか。頼む、デスオジ。おい、デスオジマジ弱え。何してんの、デスオジ。いや、地震やばい。あ、危ない危ない。割と冷静だ。日本人ぐらい、日本人ぐらい地震耐性がある。みんな死にそうだな。冷静なふりしてみんな死にそう。こんなとこでメガポーションなんか使ってる余裕はあるのか。俺はこの後なんかいろいろあるんだろう。おい、デスが全然効かん。やっと効いた。6000、サボテンダーが8000ぐらいじゃなかった。だってすげえ、めっちゃ次のセーブポイントの時にスフィア版いじりてえなって思ってるけど、普通に戦ったらもう終わってる。確かに。うわ、なる。グラビで、まあ、割合ダメージだから、まあ、いや、いやー、なんかすごい嫌だな。終わってほしくない。これやりたくねー。
俺も好きなアニメの最終回見たくない理論出ちゃう。これやりたくない、終わりを見たくない、この子たちの。メンタルアーマー、うわこいつも出てくるのか。見たくない終わりを。元気でいてほしい、みんなには。ずっと何かめんどくさい組み合わせできたな。逃げよう。俺の経験値はあの変なよくわかんないでかいやつで稼いでるから、こいつら倒さなくても。何ここどこ、うわすんごい、あセーブポイントある。え何ここどこ、すんごい剣がいっぱい刺さってる。なんでキーブレード戦争でも起きた。いやーもう佳境だねー。でもなんか全然まだ佳境じゃないらしい。ここからが本当のファイナルファンタジー10らしい。スフィア版いじっとくか一旦。決まり。お前はよく頑張ったよ。ルールーのスフィア版をルールーのケツを追っかけて悪いことしたな決まりには。もっと多分決まりがなんか目指せる場所はあったんだろうなっていうのを思っちまうわ。でもキマリは頑張ってくれたよ。追いついてやろうぜルールーに。なんで劣化ルールー作ったのちげえよ、ルールー通常攻撃があるんだから。ルールーにはない通常攻撃があるんだ。フレア覚えるか、何フレアって。バイオ、サイレスアタック。ここはあれか、ワッカか今からワッカのケツを追う。そんな許されねえよな。巻き上げる、あ巻き上げるってあれじゃん。でも頼りにしてるのは攻撃力ではなく即死攻撃ですよねん、何の何の話か全然わかんないのよ。ぽよよよ、ちょっと待って、アレイズ、アレイズ覚えられるんだ。でも4が4つ必要だ、えぐ。あれどうして決まりとルールが一緒になっちゃったの。麻雀一番街というキャラクターのあゲームで煽り文句として使われるセリフです。あれれ、どうして全部同じ牌が全部の牌が一緒になっちゃったの。俺の配信を見たらあの子はこう言うんだろうな。あれれ、どうして決まりとルールが一緒になっちゃったの。一緒にもなってねえしな、なんなら劣化だよ、ただの劣化のごとく。絶対通じないな。どうやったら通じるか教えてくれ。今度麻雀一番街10時間配信するから。あ、ウンスフィアが必要。え、何もないところじゃないよね。え、これがラッキースフィアか。お、なんかアビリティ覚えられる。いいね。まだレベル42個。え、どっかで見れんだそれって。え、どこで見れんだそれ。そんな見れる ?42 レベルってこと。スリプルバスター、スリプルってなんだっけ、寝るやつだっけ。4上がってる、すごっ。レベル4、あ、レベル4 2個か。あね、レベル4全然手に入んないよね。フルブレイク、
あれこれ誰だ？赤ってアーロンかな。あ、アーロンっぽいな。うわ、キマリアーロンのケツをかけてたら強くなってたかもな。うわー、なんで俺ルールのケツをかけさせたんだろう。絶対間違えてたよね。どうにかして強くなってくんねえかな、キマリ。今からでも間違い起きてくんねえかな。なんかこのあのブランクのところにキマリなんか強いの全部ブランクのところを強くできるやつを全部キマリに注ごうかな。2番目に弱くなるルート、一番弱くなるルートはまだあんの。誰一番、ユーナン、ユーナン、キマリユーナンルートが一番弱いもしかして。防御が上がってる。防御なんか上がんなくたっていいんだよな。多分言うな。へえ。まあそうだよな。言うな絶対弱いよな。あ、誰か誰かのルートに介入できる。あれ誰だ。色じゃ分かんねえな。あれ誰だろう。デスペル。なんだデスペルって。なんか角度変わった。何これ。キモ。なんか角度変わった。何これ。助けて。あ、治った。使う？あ、リュックだ。へえ。ヌスッとにもできるってことか。ユーナを。デスペルだって。何デスペル？なんかさっきシーマーが使ったやつじゃない？デスペルって。デスを振りまく手癖のあるユーナを解釈してくれ。あ、ユーナすげえいい子。なんかみんないい子だな。めっちゃ。このゲームに出てくる子たちは。シーモア以外。ちょ、ルールそこ、名前が邪魔なんだけど、ここってアイテム、アビリティある？あったわ。シーモアもな、自分の信念を曲げてないだけだからな。信だけに。アルベド族だし、ちょうどいいんじゃね。お前、アルベド族、否定派がいるぞ。まだ俺の配信に紛れ込んでやがる。許されねえな。ワッカがいるぞ、ワッカが。ワッカはアルベド族に対して、少し、あれしてくれるようになったかな？心開いてくれるようになったかな？この旅で。まあ、ユーナもアルベド族だったし、リュックもいるしな。攻撃力4アップ、これ、開けようかな？開けてみようかな。なんかずっと使ってない。このキースフィア、あれで開けらんねえんだよな。貧乏症で。貧乏症、え、1個しかない。まあいいや、開けてみよう。もうずっと貧乏症で開けられないわ。自分が発動した場所へ移動できます。どういうこと？白魔法スフィア、テレポスフィア、MP スフィア、魔法防御スフィア、ウンスフィア。まあ、せっかくだったら。4ってすごいもんな、これ。多分こういうティーダめっちゃ強くなるぞ。よし。いいね。めっちゃみんな強くなったんじゃない？エボンドームだって。ここ、場所。エボンなんだ。あれじゃないんだ。だいぶ上がった。道中めっちゃレベル上げられたからな。エボンドームだって。エボ玉ってこと？これも。あれ？誰？長き旅路を歩む者よ。おじいちゃん。名乗りなさ。ここに暮らしてんの？召喚師ユーナです。ビサイドより参りました。アマゾンとか届くここ。顔を。そなたが歩いてきた道を見せなさい。生活できんのかな？よろしい。
大いに励んだようだな。あ、そうなんだ。顔でわかるんだ。ユーラレスカ様もそなたを歓迎するであろう。ガード衆ともどもユーナ、こんなガードいるんすかってなりそうだけど。はい。え、なんだ、ボンボボボン。え、消えていった。これ手前に来てる演出なのか、あの人が消えたのか、どっち。ボンボボボン、ボンボボボン、ラストダンジョンって感じ。うわー、ボンボボボンボンボン。え、ここあれじゃないの、なんだっけ、ブリッツスタジアムじゃないの。私の命など喜んで捧げましょう。何この人たちは。ガードとしてこれほど名誉なことはありません。過去に来た召喚士のガードたち。ですからヨン君様、ヨン君様、必ずや神を倒してください。え、リュックが苦しんでる、やめてあげて。お化け、何、今の何、今なんだろうね。かつてここを訪れた。へえ。ヨン君様って言っていたわ。サン君様とニン君様もいるかな。あの人、大召喚士様のガード。え、ヨン君様って大召喚士なの。天候中に満ちたこのドーム、巨大なスピアも同然だ。へえ。思いをとどめて残す。いつまで。え、じゃあ俺たちもこの会話、後に来る人に見られるってこと。いや、後に来る人なんていない。俺たちが最後だにしてやろう、終わりにしてやろう。もうここに後から来るやつなんていねえってことを教えてやろう。なんか変なやつ来た。え、何この、普通に何、なんで霊道造兵、これあれでしょ、炎を撃ってくれるでしょ。普通に何、こいつらいるのなんで普通にこいつらいるの、意味わかんな。しかも強えし、めっちゃなんか頭もやもやしてない。え、これ死なない、待って、あ、ティーザ死んじゃった。めちゃめちゃ強くない、ちょっと待って、ちょっとずるいよ。それずるくないえ、臭い気吐く、そのもやもやはゾンビ状態。なるほど、ゾンビってことか。じゃあこいつらは残留しないってことね。え、じゃあ回復魔法当てたら蘇るってことか。蘇るじゃない、死ぬってことか。パーロンなんかオーバーダイブ溜まっちゃう。我流、ふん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 。強。最後までアーロン一緒に試してくれるとは思わなかったな。てっきりね、アーロンは一時的にで道中で死んで、みんなアーロンさん、アーロンみたいな。俺のことはいい、あとは任せたぞ、うわみたいななるかと思ったけど、普通に最後まで一緒に戦ってくれたわ、アーロン。キーファじゃないんだから、誰キーファって。これやっぱ後半のやつの方が強いのかな。 FF ではありがち。なんか RPG ってそういうキャラいない、なんか一時的にさ、そのめっちゃ強いやつが入ってきて、後半でめっちゃ、あ、後半てかその一時だけ強いけど道中で抜けるみたいな。ボンボボボン、ボンボボボン、ボンボボボン。もうこの大赤屋から売ってもらったハイポーションもな、高めで。あれ、宝箱がある、どうやって取るんだろう。キバリにジャンプさせよううわ、なんかすげえやつ出てきた。なんだこいつ、普通じゃ倒せなさそう。ボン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 、月のカーテン、まずライブラ。あ、かっこいいな。なんか敵がやっぱすげえ強そうなやつばっか出てくるわ。で、体力、お、攻撃力、物理防御、魔法防御が高い、大ダメージのダブルアタックを2分の1の確率で放ち、HP が減ると放つブラストパンチは行動を遅らせる効果とダメージ、メンタルブレイクが有効。なるほど。じゃあ、メンタルブレイクと、いろいろ使った方がいいのかな、じゃあ。
シンプルに合意しとくか。普通にめっちゃ暗い。じゃあメンタルブレイクが有効らしいで一旦メンタルブレイクしとくか。ボスでいた？あ、いたね。めっちゃ強い。強い。ちょっと待って。それはちょっと、この話聞いてない。ボスの色違いが雑魚として出てくるの好き。あー。あるよね、そのパターンね。もう、あん時は強かったけど、みたいなね。今となっちゃう雑魚ですよ、みたいな。でも全然そんなことねえんだよな。死の宣告は食らうかな。死の宣告。ライブラで見とけばいいか。長め。ああ、食らってくれるねえ。アーロンがすぐ死ぬ。今となってもワンパンされる。そうなんだよな、弱くなってねえんだよな。全然ずっと強い、ずっと強いままなの。おかしくない？こういうのって大体さ、弱くなるもんじゃん。普通に強いままじゃん、雑魚として出てきてるくせに。これアーロンがあれしなきゃダメだな。あの通常技のパワーブレイクもしなきゃダメだ。攻撃力が高すぎる。パワーブレイク効かないの？ぐえー、時間稼ぎしないとな。じゃああと8ターン。普通に8ターンもあったら倒しそうだけどな。アーロンが死にかけてる。まずい。おじさんだからやっぱりすぐ体力がなくなっちまう。しかもすげえ弱い。決まりが決まりが弱いのどうにかなんねえかな。マジでやらかした。決まりもっと強くしてあげたかった。普通とは違うルートをたどれば決まりも強くなれるかなと思ったんだけどな。全然そんなこともなかったみてえだ。ユーナレスカ様。でもなんかティーダどうなるんだろうこれ。だってティーダ召喚されたってことでしょ。ティーダどうなっちゃうんだろう。ティーダが心配。俺は型破りは元の型が完成されて初めてできるんだぞ。確かに俺がやろうとしてたものは型破りじゃなくてただの破天荒だったってことか。強っ。 なんで4000も与えられてんの。強っ。ティーダ周りのこと川口には理解できないと思ってたけど意外。いや、まあさっき教えてくれたからね。みんなが一人だったら多分分かってなかった。そしてティーダ死んだ。未だにまだよく分かってないけどね。まあとりあえずなんかそのみんなが無理やり召喚したってことは分かった。おい黄色ね。おいうまい。おいうまい。2回目ぐらい成功させた。強っ。待って、輪っかが壊れちゃった。で、輪っかが壊れちゃった。みんなどうしよう。強くなりすぎてる。何があった輪っかに。あーでも強くなりすぎたな。つもりが満身でした。すいません。さっきのスヤバンで覚醒したかな。終わり。あ、倒した。デスまで、死の宣告までいかなかった。最初狙うの諦めてる。無理だもん、あんな。どうやったら狙えんのあれ。きつすぎるあれ。あ、こっちか。こいつらの増票が普通にうざい。強えんだよなこの増票。しかも妙に。なんか倒す方法あんのかな。ゾンビでしょ。リュックのなんか技でなんかないかな。投げられるので全員に回復のダメ、回復効果みたいな。
ないよな。敵全体に水属性のダメージ、敵全体にダメージを睡眠、ないな。手榴弾が弱えんだよ。だこれ多分レイズで死ぬってことだよね。回復に弱い。あ、だからハイポーション投げたりしたらいいんじゃない。おお、え、じゃあデスは蘇るってこと。デス蘇ったりすんのかな。え、メガポ味方全員なのかな。メガポ、あ、メガポ相手にも使える。使ってみよう。ほい、あ、強え。楽しい。いいねこれ。盗めんのかな。清めの塩。まあね、やっぱりサバイバル生活でね、塩があるかないかではその生活の、え、間違い、何してんの俺。え、あれ、ああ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 あ今、しかも普通に相手に撃とうと思ってたの。間違えちゃった。こいつは倒しにくいくせに、ちょっと、多分経験値あんま少ないだろうな。悪そうだな。こいつら、タイパが悪いな。間違えちゃった。なんかいいのくれ。1万ギル。もう金いらねえ。まあいいか。いるか。あの、あいつがいるわ、うちには。最強の。いや、こいつマジ強いんだよな。こいつどうやって戦うよ。アーマーブレイク。で、召喚で、カーグチンボを出すしかねえな。カーグチンボで一撃やってもらうしかねえ、1000円払って。タイパとか令和世代じゃないんだから。最近知ったの、俺、タイパっていう言葉。最近の人たちはタイムパフォーマンスという言葉を使うらしい。コストパフォーマンスじゃなくて。1111円でザンマ刀やってください。お願いします、チンボさん。いやー、小柄じゃダメだよ。ザンマ刀じゃなきゃ倒せない。強っ。小柄でも強っ。あー、一撃で。え、ちょっと死にたくないでしょ。で、1万円あげる。もう1万円なんか使わないんだから。1万円あったらやってくれるでしょ、ザンマと。これで犬とかあったらどうしよう。あ、やった。え、1万円でいいの。俺なんで6万円払ったのじゃあ。これザンマとのエフェクト全キャラあんのかな。つえー、辛抱さんマジ強い。最高数あざす。それだりな。逃げよ。もったいなさすぎる。え、言うてお金あんま使わないかなと思って。なんかなんだかんだお金ちゃんと使ってることねえなと思って。わかんない。ここまでだって大赤へ来れないでしょ。さすがにここまで来たらお前がもう召喚師やれよってなるもんな。まああの雪山まで来てるだけですごかったんだから。大赤や。あそこでみんな死んでいくんだから。うわー、こいつ出てくるのだるいな。こいつタイパが悪いから逃げます。あいつがいいな、マンドラゴラが。あれ、誰かいる。こんにちは。やだやだよ、母様。母様が祈り子になるなんて。あれ、シーモーじゃない。私を召喚してシーを倒しなさい。え、シーモー、ロリ、ショタシーモーじゃん。みんなあなたを受け入れてくれる。あ、なんか過去にあったんだ、いろいろ。もう時間がないのよ。おい、今のってよ。へえ、シーマもつらかったんだ。なるほどね。いや、シーマもあったんだ、いろいろ。そういうことか。かわいそうだ。なんかお母さんを犠牲に今のシーマが成り立ってるのか。なるほど、過去に何かある系の悪者。いや、ちょっとね、
シーマの過去がなんかあると、でもいやーちょっとよ難しい。俺シーマのこと好きだけど、過去に理由があって悪くなっちゃっただとちょっとね、シーマに同情したくないんだよな。シーマは完全なる悪であってほしい。フレンドスフィアだって、初めて見たね。ちょっと揺らいで同情したくないよな、シーマに。こいつ強すぎる、マジで。シーマは同情するタイプのキャラじゃないと思うんだよな。もうシンプルに、あの、自分の理念のもとを破壊しようとしてほしい。でも今の見る感じ、なんか過去に、シーマに過去ありな感じあったよな。いやー、シーマは過去あんの？うわー、こいつらめっちゃ強かったやつじゃなかったっけ。あの奥のやつ確か超強かった覚えがある。シーマのこと好きなの川口だけだろ。そんなことねえだろ、みんな結構好きだろ。シーマいいキャラじゃん、めっちゃ。敵だろうが味方だろうがいいキャラだったら好きだよ俺は。でも今ちょっと嫌いになるかもしれない。シーマ理由があって悪いことしてるやつだ。え、あら、ブラスカ様じゃん。俺は見逃してない、ここ宝箱。いや、この手前のゾンビどもがマジで強い。たまにはでも倒さない、戦わないと。ほい、あ、でもこの銃持ってるやつはそんな強くねえや。接近攻撃が届かない、だったら届くでしょ。強っ、ほぼ一撃じゃねえか。シーマは全 FF 嫌いなキャラアンケート第一。へえ、なんで？かっこいいのにな、シーマ。普通に性格が悪いからってこと？なんかすごい信念がある敵キャラってかっこよくない？わかんない、どういう意味でやろうとしてるのかわかんないから。ブラスカ、パパだ。気持ちだけ受け取って。あ、ジェクトも止めてたんだ。あったよ、言ってたもんね、同じだってジェクトと。いや、俺何度でも言います。10年前。帰りましょう。やっぱ老けすぎだろ10年で。あなたが死ぬのは。いや、言ってたもんな、アロンも昔同じだったって。していたはずじゃないか。あの時はどうかしてました。めっちゃ頑張って止めようとしてる。仲良しだったんだろうな。私は悲しみを消しに行くのだ。シンを倒し、スピラを覆う悲しみを。でもこれが10年でもう一回再発しちゃうってのは良くないな、シン。30年前の間違いだったのかもしれない。そうだよな、20歳ぐらいでしょこの時だから。当時はワッカの同じぐらいだったっていうから、絶対10年じゃああはならねえだろ。50ぐらいだろ。逃げては戦ったり、逃げては戦ったり。もう早く続き気になってして仕方ないんだよな。アロンどんな気持ちで今の見てた。恥ずかしいだろうな、アロンな、カッコつけてるタイプのキャラだから。普段みんな早くない、敵出ないのそれ、そんなグイグイ行くけど。宝箱違う、え、あった宝箱。この先試練か。試練があんの多分な。へえ、かったりな。ここまで来てまたかよ。ねえ。俺はまだ歓迎の花火でもバンバン上がるかと思ってたぜ。ジェクト。で、ジェクトがなんか全然。倒したら、そうしてもらえばいいさ。したらしいよ。ジェクトがなんか思ったよりなんかそのなんていうの。わかんねえキャラが。ありえんぐらいガッツリ映ってたら画面全体だからほうがマジで。ジェクトにまだそんなになんかね、そのジェクトに気持ちが寄ってない。ただ性格悪いお父さんだとしか今のところ思ってない、ジェクトものこと。あ、本当だ、ウンスフィアだ、いいね。ジェクトまだそんななんか普通にティーダの記憶のジェクトしか見てないから、性格の悪いおっさんとしか思えないよな。試練、うわ試練か、どうしよう。あと30分ぐらいで試練クリアできると思う俺が。
ジェクトのスフィアいろいろ拾ってれば印象変わったかも。あー、2個ぐらい見たけどね。なんだかんだ心配してたのとか、なんか俺結構ちゃんと回ってるつもりだけど、あ、なんか始まっちゃってる。あんまり思わない。積んだ？何積んだって。色？あ、色だ、出た。あー、同じ色が3つある、みんな。テトリス、色じゃないことを祈りたいけどな。何？え？ブーンって何？ブーンってこと？ブーン、テトリスだね。何これ、ちょっとどういうこと？あ、順番で光らせろってこと？え？ブーン、ぴょんぴょん。あ、縦一番欲しいやつだね。あれ？色はそんなだけど、それ以上苦手。パズル？シンプルに意味がわからん。説明がないよね、この。1回目で消えるのはどういうことなんだ。あ、必要なやつを光らせていけばいいってこと。これなんだ、あの右下のやつがなくね。あ、これか。こうじゃね。そうだよね。さあ、こっから難しくなっていくのかどうか。うわっ、それ押すのむずいからやだ。あれ押すのむずいから嫌い。大丈夫かも、本当に。案外クリアしてた、サクッと言ってた。これ戻れないの。戻れるわ、一回セーブしとこう。 長引きそうだったらやめよう。サクッとクリアするわ、時間もねえから。気合で、気合クリアで、今日ここでクリアすれば多分明日最終回迎えられそうじゃない。またやらされてる。もう戻っちゃいけなかったみたい、みんな。面倒、時間ねえっつってんのに。時間がねえっつってんのにさ。まあもう光る、何が必要か分かってるから大丈夫。順番は特に関係ないんだもんね。ミャオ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 。よし、サクサク行かせてもらうぞ。言ってるわ、アーロンが。この後見たいアニメがあるんだよな。そんなあれはないな、主語喋ってくれないからな、アーロンは。サクサク行かせてもらうぞ。ここでこのなんかいろいろ出てくるのは何なんだろうね。これはめられるやつでしょ、だってこれ。あ、なんで返しちゃうの、やめてやめて。え、なに、うわ絶対むずい。あ、なんだよくわかんない、なにそれ、なにそのマーク。ちょっと待って、まあいい、一回奥行こう、むずいから。はあ、この後見なければいけないのでな。あー、もう絶対30分じゃ無理、みんな絶対に30分じゃ無理、意味が分かんない。終わってるわこれ、むずそうすぎる。あ、これ必要だ、四角は絶対にいらないでしょ。これは、これもいらないな。これ四角だね、これ四角いらない。あの日常アニメ見てふって和んでてほしい。うわ、これどこがどうなってんだか分かんねえな。あ、これいるわ、これ何がどうなってんだ。うわ、これ何がどうなってんだか分かんねえな。あとでいいや、これはいらない。これなんで2個くっついてんの、どこからどこまでがどれなの、やめない、そういうことすんの。
あ、これいるわ。いやー、あー、びっくりした、そうなるんだ。あ、びっくりした、よかった。重さの違う光り方したけど、よかった、必要なだった。で、これもいる。これは？これもいるわ。あと縦のあの手取り身の縦でギザギザのやつなくね？ん？あ、あれじゃね？あ、違った！だるすぎる！どれこれ？どこまで？これさ、もうちょっと色違う？これね。これ四角だもんね。これどこまでがさ、そうなってんのか全然わかんなくない？これか？あ、これだ。むずー、これ。で、これやった、で、これやった、これ必要だったよね。あ、これ逆だ、ダメだ。ここも歯ある。もう絶対無理じゃん。じゃあね、あ、色違くない？あれ、あ、でも消えてないから関係ねえか。あれ、ここなんかさっきやったっけ。あ、間違えた、これもうやだこれ。覚えられない。ちょっと動いただけじゃん。もう二度と出られない、そこから。そんな機敏に反応されたら。近く花瓶かよ。これどっち、これ。逆じゃん。あれ、ここなかったっけ。あれ、ここないの。もう全然わからん。終わってる、みんな。助けて、これ。あ、そうだ、これだ。で、こうで、で、こうで、で、こう。あと L のやつがどっかに、これだ。よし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 、これいけたろ。よいしょー、よいしょー。苦しい、めちゃめちゃ苦しいよ。え、なに、はい、あ、ニューニュー、一個焼いただけかにゃ。苦しすぎる、これ。どういうことだってば。これ一個しまっちゃってるよ。あ、これ押し込むことで、あれ、あっちの形が変わるのか。なるほど、こうすることであっち側のフィールドの形が変わるんだ。はあ、最悪。この世で一番嫌い、こういうのが。あ、でも同じやつか。同じやつだったら形を覚えてるから。え、でも縦4つなんかあった？縦4つなんかなくね？どこにあった？これか。ん？ 2 個必要だ。うわ、わかんねえ。え？あ、これか。はいはい。で、これも必要だ。あとはあの L字のやつが2個。これ今のも含めて一切セーブ禁止ってことね。 L のやつどれだ。 L2 個必要ってことだよね、あれね。間違えて踏み袖怖い。 L2 個だ。え、 L なんかある、これ。そうだっけ、これ。そうか、あと1個 L。 左下
が角の L ある？左下が角の L。 なくね？左下が角の L ないよ。あ、これか。あ、よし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 、サクサクプレイ、サクサクプレイ。え、これ何？もしかして123、あ、6個もあんの？え、でももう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 任して、分かった分かった、分かっちゃった、かは分かっちゃった。カエルみたい、かわいいね。任してよ、もう一回理解したらもう早いから。まず L、 これね、まずこれで、この縦 L はこっちで、三角形のやつこれだね、まず違うよね、分かってたよ、知ってる知ってる、これじゃないよ、当たり前じゃん、これのはずがね。バカじゃないの、ティーダは。分かってんだから踏むな。まずこれね、でこれか、でこれ違うよ、これ違う、ティーダー、ただ歩くときのボタンを押させてくんねえかな、ボタン、もう、これも必要だね。よしよしよし。あと2個この三角形の。これとあと1個どっかにあらず。自分の操作ミクをキャラクターのせいにするな。キャラクターのせいだろ、どう考えても。こうだね。よしよしよし。あとはあの手取りミノみたいなやつ。あれどれだ？あれどれだっけ？うわ、わかんねえ。これだ。よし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 。よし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 。うまいうまい。間に合う間に合う。え、あそこの隣にこれあるじゃん。お、スフィアあんじゃん、普通に。あ、でも、スフィアがない。え、ビサイドとキーリカだって。へぇ。面白。あ、で、4つやった後にビサイドとキーリカのスフィアをはめに来いよってことか。なるほど、理解。なんだこれ、人みたい。丸、丸、丸。え、あの丸って、あんないっぱい作れんの？無理じゃない？まず1丸でしょ、1丸、あれ、あとどうだっけあれ、これか、2丸、あと1丸どうやって作るんだろう、1丸銀、え、縦 L なんかあった、これ四角だよね、え、縦 L なくね、これなんだっけ、あー全然それじゃない、うん、え、いけてる、なんで、あれ、あ、使ってるわ、あ、ほんとだ、これなんだ、とりあえずこれは使う、あと縦 L、 右下が角の縦 L なんてあったっけ、右下が角の縦 L なくね、あ、これこれだ、あと1個これだと思え、うわー違うあ、え、あ、あー、うわー、これだ、あ、これでもない、しかも、うー、え、理解できない、
あ、これじゃね。あ、こんなとこにあった。見えなかった。あ、間違えた。これじゃない。え、これじゃないっけ。これじゃないんだ。ふーん、もうだるすぎんご。それだ、こうか。あ、これいけんだ。知らなかったぽよ。うわ、もう忘れた。もう忘れたよ。あれ、なんかこの辺りなかったっけ。これか。よいしょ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 。あーしゃあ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 、あれ、あーしゃあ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 。で、あとはスフィアをセットしに行くのかな。今くらっちゃった。悪いことした。なんかおい、おーしゃあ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 し。これでどうやって出んの。あ、シンプルにそれはもう紋章として出てくれるんだ。むずい。頭使った。もうパズル嫌い。ウィーン、ウィンガーディアムレビオーサ。よし、行くぞ。ボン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 。え、でも歯のスフィアもあるんでしょ。これパキンってなったらダメよ。あ、壊れてる。え、セーブポイントが来てる。なんで、え、なんでセーブポイント来てんの。どういうこと、こんなタイミングで。え、珍しくない。あなたのはレビオサ。え、どういうこと。なんか闇、闇モードになっちゃってる。出れる。え、出てよかったな、これ。出ちゃダメじゃない絶対。あ、大丈夫だ。あ、優しい。これめっちゃファイナルファンタジー。自分から来てくれるなんて優しいセーブね。なんでセーブ来てくれたんだろう。どういうことなんだろう。え、どうした。急にバトルが始まりそう。なんかそれぞれが持ち場についてる。急に、ちょっとなんで急に持ち場についたのみんな。なるほど、これをやらせないために、あのセーフすぐだからバトルで死んでめちゃめちゃ強い敵が出てくるってことじゃん。じゃあ、うわー、6対1でよくない。トリガーコマンド移動、空いてる場所に移動します。どういうこと、意味がわからん。まあさすがに優しさはあったってことか。魔天のガーディアン、一旦ライブラするか。まあだってな、これ毎回このボスに負けるためにあの儀式やらされたら苦しいもんな。攻撃されてるとその時向いてる方向に反撃する。マジカルマインでサークルが光ったらトリガーコマンドで移動しないとサークルが爆発して必ず戦闘不能になる。死の宣告、戦闘不能、ゾンビ、石化、毒、パワーブレイク、マジックブレイク、アーマーブレイク、混乱。あ、メンタルブレイクは効くじゃん。でもメンタルブレイクは効くわ。なるほどね。じゃあ今アーロンがいる場所は危ないってことか。じゃあ一旦アーロン移動していただいて、
で、まあ、まあ普通に攻撃するか。いや思ったより範囲広正面以外も行くんかい。それはずるいよ。それは聞いてないよ。決まりロンゾ死ぬじゃん普通に。もうじゃあそれはずるいわ。しかも一旦使うんだ移動で。拡張さんも腕が長い。いいよな腕長いとスタイルよく見えるもん。バーサクテイル、バーサクテイルだ。いやこれまともに攻撃できないじゃんこんなの。じゃああんな二人正面向いてるタイミングで攻撃しろなんていうのはさすがにひどいよ。かわいそうだよ決まりが。ティーダも死にそうだし。ティーダ2連続かい行動。でティーダ真後ろに行ってもらおう。でえこれ攻撃できなくない？間違えた。もう間違えた。変なとこ移動しちゃった。これむず強えしパーサクになっちゃった。何このカメラのアップは。どうしたどうしたなんで今カメラのアップになった。これだって一生無理じゃん。戦えってことかな。フルガゴーマの移動で回せ。正面にいると反撃される。正面じゃねえんだけどなあれ。アーロンの一生が結構斜めだけど。これバーサクになった時だけガンミカメラ。あそうなんだ。あ今攻撃正体だ。なぜならキマリが死んでくれてるから。バーサクテイルで。バーサクって攻撃力上がるんじゃないの。それ何あれ。あでもそうか。なるほど。まずいね。あまずいね。それはそういうことか。これ召喚できんの。カーグチンボウのオーバードライブ見たいな。これカーグチンボウで毎回一撃で終わる可能性出てこないねえ。あすごい距離取ってくる。これ負けなくない。オーバードライブないの。1000円でどうか。カグチンボウオーバードライブないの。脇差しじゃダメよ。その距離だと相手届かなくない攻撃。普通にこっち来てる。ミスってる。しかも何は意味がわからん。何どういうこと。何何ちょっと理解。どういうこと。何今何があったの。何なんか死んだんだけど。あこれ言うの死んだ。あぶね。あ言うの死んだ。はあちょっと待って。ちょっともうわかんない。わかんない。どういうこと。なんで死んだのあいつは。マジカルマインって何。足場がなくなったらみたいなのあったけど足場ない判定なのあれもしかして。あそこ足場ない判定なのかな。なんか足場がないの即死させられますみたいなこと言ってたけど、あそこ足場がない判定かもしれない。隠しは難しかったが仕方ない。めちゃめちゃ難しいあいつ。ちょっと変なとこで申し訳ないけどちょっと今日はここでやめて、明日じゃあ最終回にできるかな。わかんないけど明日ちょっと早めぐらいからスタートして最終回にできたらいいなって思ってます。ちゅうことで変なタイミングで終わってしまって申し訳ないですけど以上で本日は終了とさせていただきます。明日は
まあ何もなければ明日あるけど、何か起きたらキリはいいのかもしれない。まあキリは良くないと思うけど、まあまあまあボス戦前っていうことで一応で、ここのオープニングがここからスタートする意味も分かったしね。なかなか今日は深い FF10 だったんじゃないかなと思いますので、ぜひまた次回も、一応明日予定だけど、まあやれるかはまだ定かではないので、一応ツイッターとか見ていただければ幸いかなと思っております。それでは、本日も以上で終わりにさせていただきます。申し訳ません、ありません、もう中途半端で申し訳ありませんが、またぜひ遊びに来てください。それではお疲れ様でした。